はい、こんばんは、玉野屋です。本日パッチが入りましたので、内容も簡単に確認しましょう。ゆきちさん、こんばんは。で、大して大きな変更はないんですけど、AS さん、こんばんは。そうです、リヴァイアさんの、こう、リヴァイアさんの視界範囲が狭まり、射撃数秒前に標的に光が当たるように変更されたということなので、前より、撃たれづらくなるのかな。そしてちょっとかわしやすくなる感じなんじゃないですかね。ちょっと私もまだやってないので、どんな感じかわかんないんですけど、いや、そうですよね。リバヤさんに関しては、ちょっとね、あれはひどいなっていう感じだったので、視界範囲が狭まりなので、なんか感知範囲というか、ね、前ほど打たれなくなるんじゃないかなとちょっと思っていますが、あとは、スーパース防衛戦の記念品としてマントが配布されましたが、このマントは5月13から6月2日の間にログインさえしていればもらえるようですね。なので、最近始めた人でももらえるはずですね。2日以降始めたっていう人はもらえないのかな。フィルモアさんこんばんは。ちょっと私もまだマントは確認してないんですけど、なんかもらえるまでちょっと数時間かかったり、いろいろばらつきがあるようです。あとは、メガシティ戦の、シュリーカの巣破壊か、キノコが硬くなりましたということで、これについてはちょっと試してきたんですけど、今までだと無反動1発、コマンド2発で壊せてたのが、無反動4発だったかな、4発か5発。で、コマンドだと3回の要請分なので12発必要になりましたね。なのでちょっと現実的じゃないので、対戦車兵器で壊すっていうよりは、やっぱり、近くまで行って、ヘルボムで起動するっていう形ですよね。そう、そのビルにくっついたシュリーカの巣に関してはね、残党っていうのは確かにわかります。ちょっと今まで優しすぎたというかね、柔らかかったのが、そう、かなり硬くなったので、まあ、ヘルボム仕掛けるか、ヘルボムバックパックで破壊するか。対戦車兵器だと、まあ、無反動なら、一応ね、1回の要請でリロードしながら壊せるので、まあ、場合によっちゃありかなっていう気はするけど、対戦車兵器だと、まあ、無理でしょうね。EAT でも多分何発かかるんだろうね。2回要請でいけるかな ?4 発でいけないんじゃないかなとちょっと思っていますが。まあ、ヘルボンバックパックか、やっぱ仕掛けるかですよね。でも、ちょっとやった感じね、いくらシュリーカーの巣が硬くなったとはいえ、大して難易度に変化がある感じではなかったですよね。アルカイオスさん、こんばんは。なんだっけ、あと。通常のシュリーカーの巣は別に変わってないので、メガシティ戦のでかいシュリーカーの巣が硬いだけです。硬いというか硬くなりました。ゆうさん、こんばんは。あとは、バランス調整はその辺かな。あとは、クラッシュ関係修正と、ウォーラントの、やっぱ比喩モード時に、ロックかかってたっていうのはバグだったのですね、これね。ロックしないように修正なので、非誘導はロックがかからない。あとは、ガードドッグローバーがバックパックに戻ってリロードすることがなくなったということなので、やっぱりちょっとおかしくなってたようですね、今までね。なんで、使い勝手は今までのように戻りました。
そうですね。メガシティ戦に関してはシュリーカーなんかそんなにいっぱい出てくる感じでもないですしね。特にシュリーカーの巣のあたりに行ってもそんなに囲まれたりしないので、難易度的にはあんまり変わんない気がします。パシファイアの修正点そこなんだ W っていう。あとはパシファイヤーに関しては使用済みの薬莢が排出口から排出されていなかったということなので、そこを修正したようですね。私が気になってたのは、リロード終わった時に一瞬打てなくなるというか、間が空くんですけど、あれバグじゃないかなと思ってたんですけど、ああいう風な仕様なのかな、直されてないということは。あとは、ガードドッグとエスカレーターの、紹介ムービーが、正しく表示されていなかったのが追加されたということですね。あとは、旗を立てると目標アイテムが地面を貫通する問題を修正したって、これ何のことかちょっと私は分かんないんですが、なんかバグがあったようですね。あとはそんなところかな。敵が特定の地形要素を貫通する問題を修正ってことは、これ敵が埋まんなくなったのかな。フレッシュモブとかよく壁にめり込んでたんですけど、それが改善されてれば嬉しいですよね。あとは、まあそんなとこかな。なんだこれ。ボーダーラインジャスティスのアーマーステータス表示をより正確に修正しましたって書いてあるので、アーマーパッシブのテキストがちょっと変わったっていうことかな、これ。アイテムの上に刺すと埋まってたってこと。その旗に関してですよね。まあでもね、そんなにプレイに大きな影響があるわけではなさそうですよね。あとちょっと気になってたのは、エスカレーターに関しての動画、昨日か出したんですけど、やっぱりホストとゲストで、タイタンを倒すまでの弾数かなり違いが出るようで、やっぱりホストでやると2マガジン以上、2マガジンかな、早くても2マガジンぐらいかかる感じなんですが、ゲストだとやっぱり、6発とか1マガジン以内で倒せることがかなり多いですね。しかも結構適当に撃っても倒せる感じだったので、ちょっとこれはね、ちょっと違いすぎるので、ここは統一してもらいたいですよね。でこれで、エスカレーターに関してだけじゃなくてね、昔からそのレールガンでタイタンの頭、ゲストだと2発なんですけど、ホストだと3発かかるとかあったので、なんかまとめてね、その辺直してもらえるといいんですけどね。ちょっと今回のパッチで、そのホストとゲストに倒すまでの弾数同じになったかとかまだわかんないんですけど、多分変わってないんじゃないかな。ね、時間かかるんじゃないかな、もし直すとすると。レールガンのやつも認識されてるかわからないしね。クオーレさん、こんばんは。こんなとこかな。あとは、マントを確認するか。また。こんばんは。今に狙われてると遮蔽関係なくスポットライトが当たるようになりました。これで OK かな。親切さん、こんばんは。リヴァイアさんに狙われていると、遮蔽が関係なくスポットライトが当たるようになったね。そう、パッチになんか、狙われる前にライトが当たるみたいなこと書いてあったので、前よりかわしやすくなるっていうのと、視界が狭くなったみたいなこと書いてあるので、前よりちょっと狙われづらくなったんじゃないかなと思っておりますが、じゃあ、あれか、リヴァイアさん見に行くか、まず。リヴァイアさんのスポットライトを浴びに行きましょうか。あと、そうだ、全体命令達成しましたね。ちょっとまだ私確認しなかった。エスカレーター、そうですよね。もし、ゲストとホスト、一緒にするんだったら、そのゲストの方に弾数を合わせてもらえると嬉しいですよね。さすがにタイタンに対して2マガジンとかだと、
ちょっと時間かかる感じなのでね。全体命令成功。岡所の都市センターすべて防衛した。マルタを媒介したのだ。何ですね。精度とかは変わらず、視界も元から長かったので死のタイミングが分かり回収した虫のバイオマスはすべて E710 の備蓄や農業用タンパク質の供給に充てられる。敵が進化するならヘルダイバーもそうするまでだ。人口密集地域に対する今回の不当な侵攻は、断固たる対応を取らなければならないということですが、新しい全体命令来てるわ。いや、イルミネイトですね。イルミネイトに改変された都市の惑星を奪還しろ。なんだこれ。アライアとアラマック。これ2つ防衛しろっていうことですが、リバイアさんの精度は変わらず、視界も元から長かったので、死のタイミングが分かりやすくなった程度に感じるってことは死ぬっていうことですかね。なんか、私もちょっと予感はしてたんですが、調整されても、あれの凶悪さ、あんまり変わらないんじゃないかなと思っておりました。なので、リバイアさんがいるところに行くか。全体命令は5日間かな。5日間なので、まあ、それなりに長いですが、アラマックに、あるね、リバイアさん封鎖。メガシティ線ありますね。メガシティ線があるので、前回のパッチで、オーバーシップと、なんだっけ、侵略艦隊撃破ミッションにも調整が入ってるんですが、ないか。まあいいか。リバイアさんがいればいいか、まず。オーバーシップ、撃墜に行くか。アラマック星系。そう、半蔵地域って今書いてありましたよね、なんかね。ちょっと気になった。忍者っぽいなと思って。まあ、メガシティならね、そのビルの隙間に隠れたりできるんですけど、まあでもスポットライトが当たるようになったやつをとりあえず確認しに行くか。スタミナで、リバイアさんじゃないや、イルミネート線でエスカレーターって、いや、虫の時持っていくか。イルミネート線だと、こいつ活躍する機会多分あんまりないと思うんだよな。ただ、ハーベスターに使った時も、ホストとゲストで違いが出るかもしれないですよね。っていうか、出るのかな？大型に対しては出そうなので、オートマトンのファクトリーストライダーとかも、弾数違い出るんじゃないかなとちょっと思いました。パシファイヤー。何持っていくかな。サイス。フレポンサイスセネターで行ってみる。いや、ダメじゃないか。シールド。破壊が遅いぞ、これじゃ。即席拠点じゃなくちゃんとしたイカ拠点らしいですね。やっぱやめた。アサルトライフルにしよう。アサルトライフルのレベルが上がってないのは、コンカッシブレベル3ですが、いいや、まだ。エンダライザー持っていこう、まず。エンダライザーで行きます、私。半蔵って日本意識してるんすかね。海外でも、半蔵って表記されてるのかな。意外と日本意識してんのかな、アローヘッドさん。パシファイヤー、そうですね、なんだかんだでレベル24でしたね。こんなに使ってた
感じしなかったんですけど、だいぶ配信中に使ってたからか。まあなんか取り回しもいいし、やっぱ使いやすいですよね。その火力がないのと弾数が気になるところ以外は。なので使う時なんかガードドックとかでね、その弾数節約したり補給パック持つのが一番楽な気がする。そうね、稲荷もなんとなく日本っぽいですよね。お、なんだこれ。これ、あれなんかちょっと違うくなってないですか、メガシティ。こんなん見たことないぞ、この建物。補給パックを出しましょうが、バンドがわからん。そう、アルファコマンダーも結構頭割れるし、スタンするので楽ですよね、アルコバの処理ね。結構無視線、やっぱ無視線が使いやすい気がする。あ、補給パック取らせてください。補給パックをいただこう。霧で見えませんでした。で、あと何するんだっけこれ。あ、いいですね。これなんか新しい2目標増えてないかな。増えてないか。敵を止めるのは優秀なので味方と打つには良いかと思う。まあそうですね、味方の援護にも使えるしね。火力がない援を除けばなかなかいい感じの武器ですよね。おお、なんかいいですね、雰囲気があって。こんな青いなんていうの、このホースみたいのなかったですよね今まで。コマンドかわからん。サンプル取っていくか。これね、ついでに新しい2目標増えてないかなと期待してるんですが、そんなことはないか。マップにちょっと変更を加えてきましたね。やっぱりそうですよね。パシファイアの時ガードドッグどれにするか、あと補給パック持つかね、悩むところではある。リヴァイアさんあといないかな。リヴァイアさんがいれば冒頭も出しとこう。アップデートでというか、スーパース防衛戦の最中にログインしてた人はマントをもらえるんですけど、なんだっけ、5月13から6月2日の間だったかなの間にログインしてた人はマントがもらえるようです。出ました。リヴァイアさんですが、撃たれる前にスポットライトがね当たるようになったって書いてあるのですが、どうだこれのことこれか。あ、待ってこれなんかちょっと緑っぽい光でスポットライト当たるんですけど、かわしづらいぞこれ前の凶悪さ変わってない気がする。これ普通に当たりますよね、こんなの。だってかなり狙われてますよ、こんだけ動いてんのにこれ何も変わってないですけど、ほらなんなら2発飛んできたしね、これ全然変わってないぞただ狙われてるのが分かりやすくなっただけでプロポンさんこんばんは。そう、ビルにねなんか青いホースみたいのついてますけどねちょっと待って、これ何も変わってないんですけど確かに死の宣告ですねこれね。ひどいな。全然弱体化でもないし何にも変わってないわ。私の装備あったか。っていうか精度で思い出したんですけど、
一回そのチュンチュン砲かオートマトンのあれの精度も落ちたって前パッチにあったんですけど、なんか戻った気がするんですよね。オートマトン前やってて思ったんですが、なんか前の感覚に戻ったなという印象でした。ここいける？あ、ダメだ。通れません。今までこんなオブジェクトはなかったが。やめてくれ。いや、これねどうしましょうね。結局は何も変わってないので、どうしても嫌だったらやっぱ作戦の条件見てリヴァイアさん避けるしかないですよね。そうですよね。チュンチュン砲一回確かに精度落ちたんですけど、また戻ってますよね、あれ明らかに。一回転ばされてそのまま連続で吹き飛ばされるっていうこと何回も発生してるので、多分戻ったと思うんですよね、あれに関しては。そう、弱点ね、なんかもうちょっと落としやすいか、その敵の攻撃手段を奪えるかしてくれると嬉しいんですけどね。なんかその気はなさそうですよね。どうしてもこのままリヴァイアさんの性能はこのままにしたいっぽいですよね。シングレイか。いや、これ前より街の雰囲気がいいですね。あ、これなんかそうですね、虫じゃないイルミネイト、ここから生まれてきそうな感じですよね、これね。壊せないかな。いや、でもやっぱりリヴァイアさんに関しては数も多いしね、これまともに相手してられないですよね。数も多いし、出てくる頻度も早いし。作戦条件見て避けるしかないと。どうしても気になる人は。なんかこいつがいるからね、ゲーム面白くなるっていう感じでもないのでね。嫌がらせ要因ですからね。新しいってイルミネイトで、まあかなり熱いですよね。新しいの出てきたらね。1にいたやつとか9に出てきたりしたらね。あと前のパッチで何だったかな、その侵略艦隊撃破ミッションの敵の数調整と、あとオーバーシップ撃墜ミッションでもなんか調整入ってましたよね。ちょっと内容忘れたんですけど、何だったかな。オーバーシップ撃破ミッションの公園砲か。あれで、リヴァイアさんを撃った場合、なんか倒しやすくなりましたみたいなこと書いてあったような気がする。エンダーのレート上がってない。これで全部完了かな。第二目標が近い。私も合流するか。あっちで呼んだ方が良さそう。リヴァイアさんに襲われてるか味方。大環境方主義なので増援を要請するぞ。増援を要請だ。緑の光に追われ続ける。あ、出た緑の光。あー、味方リヴァイアさんに撃ち抜かれました。これかわしようがないんだよな、その位置によってはね。こいつはいやらしすぎるよな。これまた何回もいろいろ挑戦されそうですよね、リヴァイアさんね。あれ敵で何回も調整されてるやつっていたかな。なんかいい落としどころを見つけていただきたいですよね。あ、狙われてる。これ多分荒れるんじゃないですか。何も変わってないじゃないかみたいな。なんならプレイヤーを煽ってるのかもしれない。
これで狙われてるの分かりやすくなっただろう。別にかわしやすさとかは何も変わってないけど。おあー、スティングレイが出た。あと公園方あっちか。いや、これなんか前より分かりやすくなったのでね、まあ前よりいいかな。でもなんかどっから撃たれてるかよくわからんっていう感じでもないしね。撃たれるタイミング、これ今、あれだね。なんか狙われてるの、爆発ダルに集中砲だった。狙われてるの分かりやすくなったので、一応スムーズに遮蔽の中に入れるかな。スムーズにというか遮蔽に入ろうって思いますよね。狙われてるので。ハーベスターの調整で一応無反対に支援を頼む。できたけどね。敵はどこにいる？ハーベスターの頭の耐久値が、ちょっと下がったので、まあ確かに無ハンドでそのリバイアさん落とすのに使ったりとか、ハーベスター前より倒しやすくなったりっていう感じかな。確かに持ってても別にね、1人ぐらいならいいかもしれないですよね。落ちたか？落ちたな。ああ、そうそう。あと、そうですね。その、リバイアさんの探知距離って書いてあったか忘れたけどね、その、前より視界が狭くなりましたみたいなテキストがあったので、もっと強力な武器を頼む。一応前よりは狙われづらいのかな。ただ、ロックオンされた場合は、やっぱり、かわしづらいですよね。ウォーカーを頼んだ。端末誰かいじってる。端末どこだ？あ、違うな。もうあれか。公園方回してんのか。端末の位置がわからなくなっちゃった。あ、こっちかな。あ、こっちか。ぐるっと一周してきちゃった。これもしやスモークの効果検証に使える。応答を要請する。スモークの、あ、確かに、狙われてるの分かりやすくなったので、そうですね。スモーク焚いて、で、避けられるか。前より分かりやすいですね。前ね、やったんですけど、なんかよく分からなかったですもんね。自分がターゲットにされてるのかどうかちょっと分かりづらかったので。今回スポットライトが当たるようになって、分かりやすくなった。これ何発目 ?3 発目ぐらい。いや、でもこれ街の雰囲気なんか良くなったな、前より。イルミネート線やってるって感じですよね。青い光がいっぱいある。これなんでしょうね。これがなんかヘルポットみたいな感じなのかな。これが、降ってきて、オーバーシアとかが出てくるっていう感じかな。お、リバイアさんが出ました。と応答を要請。りあえずスポットライトが当たってから遮蔽に隠れてもいいわけがある。お、リバイアさんだ。もう公演終わりかな。任せて離脱地点に私は向かいます。オーバーシップ撃墜。別にオーバーシップ撃墜ミッションに関してはね、何もというか、そんな難易度が変わったっていう感じじゃないですよね。特に変更ない感じ。なんかこれヘルポットじゃないんですかね、イルミネイトの。これこういうやつ。位置をマークした。来た。これなんか忘れてくれ。着陸してここパカって開いてね、なんか出てきたような感じしますよね。
しかもいっぱいあるので。こんばんは、ぎょうさんこんばんは。レバヤさんは、でも、確かに、なんか前より、なんか撃たれる頻度は減った気がするし、あと一応ね、こう、緑の今光当たってますけど、狙われてるって思ったら、こう、遮蔽に隠れればいいので、まあ前よりはマシかな。なんか最初散々言いましたが。強力な武器を送ってくれ。まあ、今狙われてる。やっぱなんかこれのおかげで、隠れやすくなったと思うな。多分。あ、狙われてる。確かにこれぐらいはあっていいですよね。突然どこからか撃たれて死亡じゃ、そりゃ面白くないですね。しかもそれが何回も続くという。離脱地点はここか。方が離脱を呼んでくれました。ポートを送ってくれ。ポートを要請。構造は変わってないかな、街の。ただグラフィックがちょっと変わった感じですね。常に遮蔽物意識した立ち回りをすればよバランス。なんかスーパーよりも高い建物少なくないですか。やっぱり、遮蔽意識してればっていうところはあるんですけど、これメガシティ戦で、隠れやすいっていうのはありますよね。これが、通常の惑星とかだとまたちょっと話変わりますよね。特に市街地の外とか。狙われてるのは分かってても、かわせないことはありますからね。ハーベスターが死亡。スーパースの時よりも高い建物が、どうかな。ビルの高さはあんま変わってないような気もしますが、じゃちょっと違くなってるかな。私はいまいち分かりませんが、まあ雰囲気はイルミネートっぽいですよね。お、これ羽が壊れた。無反動で羽が壊れたかな。ただグレポンじゃダメージが通らないわけですよね、これね。チーターが多いからクロスプレーを切れば、チーターって結局 PC 版の人なんですかね。 PS5 だといないのかな。 PS5 の人はクロスプレーオフにすればと遭遇しないか。私は PC 版なのでやってもしょうがない。まあ建物にはちょっと入りやすくなったかな。遮蔽がないところだとやっぱかわせないですよね、タイミングによっては。たまに2発3発まとめて飛んでくる時もあるので、そしたらもう死ぬしかない。だ前よりなんかやっぱ狙われづらくなった気はするのでマシなんじゃないですか。とりあえずこのままなんかしばらく様子見そう、リヴァイアさんに関しては。でもうちょっとなんか敵の攻撃手段奪うか撃墜しやすくなるとね、こっちも楽しいんですけどね。あと侵略艦隊撃破ミッションも行きたいんですよね。エレベートオーバーシェアの数は減ったけど、地上のオーバーシェアは増える仕様になってる。スモーク持つなら、やっぱり確かにそうですね。狙われてるって思ってからスモーク投げても多分間に合わないんですよね。スモーク投げたからって言ってね、すぐ撃ってこなくなるわけじゃないので、ま
あ対戦車陣地撃つとき安全に撃てるぐらいですかね、使うとしたら。マントは配布されておりません。まだ私はマントが出ない。ミッションの座標をセット。一応スモーク持ってくか。いやでもやっぱりイルミネイト戦はテルミット持ってくとミッションクリアのスピードがかなり上がりますよね。ワープ戦の正面入り口正面に立たなくてもシールドの上からテルミットで粉砕できるのでね。あれマント今ありました？私が気づかなかっただけか？マントあった？これではないですよね。これちょっと似てるんですけど、これではない。コンセンサスの将軍ではない。あ、これか。心臓の守護者。イルミネイトが民主主義の心臓であるスーパーアースを脅かしたとき、ヘルダイバーその呼びかけに答えただそうです。それです。ああ、なるほど。スーパーアースのマークでかいっすね。一応着とくか。これやっぱ配られるまで時間差あるっぽいですね。まだ来てない人もちょっと待てば配布されると思います。どうするかな。レーザーキャノン。レーザーキャノンと何にする？補給パック。なんかレーザーキャノンの時補給パック持ってくるのちょっともったいない気もしますが、いいか。エンダー。じゃない。グレイピス。あ、わかった。ウォーラントも、いろいろ修正が入ってるようなので、そこもちょっと確認するか。たまにクロスボウでも持ってってみる。クロスボウとスモークで。シールド破壊するのちょっと時間かかるけど、いいでしょう、別に。確かに今回のマント、そうですね、白と青のカラーリングに合うので、ちょっと良さそうですよね。私が今着てるライトの強化検証アーマーだとちょっと赤の色がイメージが強いので、なんかちょっと違うかな。応援さん、こんばんは。リバヤさん、修正というか、まあ、前より狙われてるのが分かりやすくなった感じでしたね。狙われる時、スポットライトが当たってちょっと緑の光が出るので、前よりは、まあ、遮蔽に隠れやすいかな。あと、攻撃、範囲というか、なんていうの、リバイアさんの視界がちょっと狭くなったようなので、ウォーラントに関しては、前、非誘導にして、もう大型ロックするという感じだったんですけど、それが治ったって書いてありましたよね。こんぐらいか？なんか一瞬でモノリスが終わりました。そうですね、これ新マップというか、まあ構造はメガシティと変わんないんですけど、なんかちょっとイルミネイトの雰囲気がかなり強くなりましたよね。この青い、なんていうの、このベルポットみたいなのいっぱいあるんで、イルミネイトやってるっていう感じがする。 NTR 式か。位置をマークする。そろそろ失礼します。北東50メートル。あとこれか、データアップロードか。で、あとは旗ですが、フルモアさんお疲れ様でした。
なんか前よりちょっと瓦礫が多くなった気がするんだよな。瓦礫とこの爆発ダル。これがちょっと多い気がするので。あ、今狙われてる。狙われてる。狙われてる。うわー、前か。ドイツだ？ドイツが撃ってきた。あ、狙われてます。こういう時は、あ、ダメだ。ここ遮蔽じゃない。やっぱちょっと前より優しくなったかな、この攻撃感覚というか。ネイローシムさんこんばんは。あー、狙われてる。という風に、こんな感じでね、体隠しやすくはなりましたよね。魔法とその本能を食らう未来しか見えない。怖い怖い怖い。こうなるほどこれだいぶわかりやすいね。と前よりは分かりやすいんですけど、これ隠れるところがない場合は、やっぱどうしようもないというか前と変わらない感じですよね。撃たれるとすぐ死んじゃう。狙われてるね、今私で。怖い怖い怖い。いつ撃たれる？こうやって遮蔽に隠れられる。そうです。あと、この、さっきあったんですけど、リヴァイアさんの攻撃で、この樽が爆発して、で、死んじゃうっていうシーン、私ありましたね。そうそうそう。これ、樽が増えてるのでね、結構危険ですよね。でもこれ気をつけたところでかわせないですもんね、こんなん。撃ってきて近くに樽があって爆発はね、かわせない。これ今みたいにな感じになるとやっぱ今までと凶悪さ変わんないですよね。どうやってもあんなかわせないのでこいつはしょうがない、こればっかりは。3、4発目のあとなんか立て続けにそう3発4発と撃ってきて、そうなるとかわせないですよね。まあね、前よりは多少マシですねっていう感じですね。プレゼントオーバーシェア固まってるんです。あれこれ建物の、あ、いけるか。火炎放射でソウルレス焼き。私のレーザーキャノンはどこ？せっかくだから火炎放射使っておきましょう。なんかソウルレスはいまいち燃えが悪いというか即倒れてくれないですよね。だったら虫の方がよく燃えそう。スーパークレジットかな。確かにそのオートマトンのチュンチュン砲に関しても前と精度戻ってる気がするので、あいつもかなりやっぱ凶悪ですよね。一発食らったらそのまま2発目3発目撃ち込まれて死亡とかよくあるので、これリヴァイアさんに狙われてる時は他の敵と戦う余裕ないっすよね。やばい、いつ撃たれるかわからないって感じで隠れなくちゃいけないので。あと今回あれだ、スモーク持ってきてるので、そのリヴァイアさんに狙われてる時どうなるか確認しなければいけない。やっぱり忘れてました私。リヴァイアさん狙ってくれないですか？いないか今。ウォッチャーが壁にめり込んでおります。いや、めり込んではないか。ライトが当たってただけか、壁に。補給品どこだ？あ、補給品別にいらないんだ。補給パックあるんだった。忘れてました。マシンガンほど出してないこと言ってた。
リヴァイアさん狙ってくれないですかね今。スモーク使いたいんですが。いないか？いないな。どうだ見たか。あれ爆発させておきますか、レーザーキャノンなので。レーザーキャノンこういうことにも使えるのでいいですね。あとこのなんか貝殻みたいな壁も壊せるしね、フェンスも壊せるし、結構便利かも。なんかここの旗のなんていうの、ここちょっと戦いづらいというかね、こう押し込まれると戦いづらいですよね。こっち側とこっち側から挟まれる感じになるので。しかもエアバーストロケットランチャーもちょっと距離が取りづらそうなので、ここからまっすぐ撃つならいいかもしれないけどね。敵の位置把握しづらいので。間違った、スモークだった。スモークグレネード今投げてもしょうがないんだ。離脱地点はどちら？まっすぐか。大量のソウルです。マシンガンフォートは上に出したい。なんかソウルレスの数増えたかな、もしかすると。なんかオーバーシアの数減ってソウルレスの数が増えた気がするんですが。これあれか、私が置いたマシンガンホットか上に出したからいいかと思ったけど普通に撃たれましたね。要請を確認。増援を展開。反逆のマシンガン砲塔。市街地戦はやっぱこれが怖いですよね、砲塔ね。よく発生しちゃう。航空支援を。あとスティングレイもなんかあんま出てきてないですね。あ、待って。一番出てきてないのフレッシュモブじゃないですか。フレッシュモブと合ってない気がする。さっきのミッションで一体遭遇したぐらいか。なんかそれ以外見てないぞ。フレッシュモブの数減らされちゃった。支援武器を要請する。タックパックを頼んだ。離脱を要請する。フレッシュモブはもうちょっといてもいいんですけどね。エレベートオーバーシェアは言い過ぎると厄介すぎますが。音も出しときましょう。で戦闘オーバーシェアが暴れております。到着まで残り1分30秒。500キロ爆弾はこれ降ってくるかちゃんと。あ、降ってきたね。なんか若干ゲームが重いような気がするんですけど、これメガシティの影響でしょうかね。エフェクトを追加したので重くなっちゃった。フレッシュモブ活動自粛で。確かさっき1回見ただけなんですよね、私。メガシティ戦だからなのかな。
せっかくなので肉団子祭り開催していただきたいですよね。残り30秒。あることに気づいた。クロスボウでした私。レーザーキャノンじゃなくて距離があるならクロスボウで粉砕すればよかった。到着まで残り10秒。いやー楽ですねやっぱね。距離があるときはこいつは素晴らしい。こちらペリカンマン、離脱ゾーンを確認した。まとめて吹き飛ばす。こちらペリカンマン、これより着陸する。これなんでしょうねこれ。壁？ペリカンマン、発進準備。離陸まで20秒。わからん。フレームレートのうちがやばいです。離脱完了。ペリカンマン、上昇する。 PS5 ですがフレームレートの落ちがやばいのはやっぱりメガシティ戦の方が重くなりますかね。主義のない圏外とまた一歩近づいた。なんか処理が重くなってる気がするんだよ寝床？な。あ、こっからソウルレスが生まれるんですかね。マトリックスみたいや。なんか謎のなんかものがいっぱいありますけどね。前よりは雰囲気はいいですがちょっとゲームが重たくなっちゃってる気はする。通常の市街地に行くとね戻るかもしれないですが、てか前から市街地戦でも結構重かったか、イルミネート戦は。あと NPC もちょっと減ってるかな、もしかすると。なんかそんな気がする。フレッシュモブオーバーシや NPC が減らされてるような気がするんだよな。あとリヴァイアさんもなんか3体は行ったりしてたかな。なんか2体ぐらいは見た気がするんですおけど。帰りなさい。イルミネイトがいくら進んだ種族でもクロスボウのレベルが前からあった市街地も重いしメガシティはそれよりももっと重かった。やっぱりそうですよね。前からミッションの座標市街地戦はちょっと重かったですよね。オービタルスラスターを起動。メガシティはより重い感じでしたが。友軍デストロイヤーが船体を離脱。あれ、あ、入れた入れた。い移動の動機完了。ヘリポット始動。やでもそうですね。住民この感じでいっぱいいたらおかしいですよね。そろそろ避難完了しないとまずいと思う。てかちょっとあんまりいすぎてね邪魔でしたしね。SEF 単位がちょっと残ってるぐらいでちょうどいいと思う。市街地はやっぱガトリング砲ガトリング砲と火炎砲とかテスラ持ってくか。結局スモークの効果にできなかった。テスラタワーにしよう。で、これでスモークを持っていくとちょっとめんどくさそうなので、いろいろ減らしたのかも。ピルミット持っていくか。スペックの限界なので、まあ確かにその PC 版でなんかその高性能のやつ積んでれば違いあるかもしれないですけどね。基準確かに PS5 に合わせないとうまくないわけですもんね。なんでこれ以上敵が増えたりっていうことはなんかなさそうですよね。ただソウルレスに関しては前より多いかな。いやでもフレッシュモブとかスティングレイとかちょっと減ると刺激が少なくなる気はするんですけどね。レポンセネターとあと何にする？ディフェンダーのレベル上げますか。じゃあレベル10です。ヘルポット発射手順開始。
これもしまた新しい敵とかでっかい敵が追加されてしまったらやっぱり数調整しなくちゃいけないんでしょうね。敵の種類とか数。リヴァイアさんが結構なんか容量食ってるんじゃないですか。あいつ3体とか出すならフレッシュモブとかでいっぱいいた方が面白いそうですよ。これリヴァイアさんがいない方のミッションに行けば敵の出方変わるかもしれないですよね。緊急ビーコン展開。思考核乱装置はどちら？反対撃破ミッションはないっぽいですね。制圧した惑星なんだから当然といえば当然ですが。あ、反対撃破ミッションないんですかこれ。それはちょっと残念ですね。せっかくパッチでちょっと調整入ったって書いてあったのでやりたかったんですけどね。砲塔展開。小野梨さんこんばんは。たまにサイレント修正があるのでなんか多分今回もそのパッチの音に記載されてない何か変わったりとかしてるんじゃないですかね。なんだオーバーシェアか。あ、違うテスラダワーだった今回。痛い。自由に休みはない。クレポンの弾が弾かれてる。アセットは変わらずあるね。アセット防衛があるなら反対撃破ミッションもね出してもらいたいですよね。あれ今回の全体命令ってどういう設定なんでしょう。防衛完了した惑星の敵減らせってことなのか。そうですね。あとパッチノートにローバーがその背中に戻らなくなったっていうのが書いてありますよね。前何かの影響でバグってたんでしょうか。ガードドッグローバーに関しては前より使いやすくなってるはずだ。おー SEAF 隊員の榴弾が炸裂しました。要請を確認。応援移送中。ランスロットヘローセンキュー。新しい動画を見たね。ロボットに対して強いのでロボットハルクに対しては結構有効な気がしますね。頭狙えば2発で倒れるわけだし撃つとスタンするので日本語で喋ってもおそらく伝わってはいないと思いますが Thank you for democracy。ただファクトリーストライダーに対してはねちょっと厳しいのでなんか別に対策は必要ですよね。ブラックボックス回収。ただそのホストとゲストでねその大型を倒すまでの弾数が変わるのでファクトリーストライダーも例えば腹の下だとホストは9発だったんですけどゲストの場合なんかワンマガジンでいけるかもしれないですよね。もしかすると言っても腹の下に潜る機会ってあんまりないですがスタンさせてセネターでもいいですしねそのまま撃ってもいいですし。ただ胴体だけを狙って撃つと10何発だっけ10発ぐらいだったかな使っちゃうのでねなるべく落ち着いて頭狙っていきたいですよね。どうせスタンするので。ガトリングボードお願いします。うわリヴァイアさんに狙われている。チャージャーに関してはそのホストでもゲストでも変わんないですかね弾数。
ちょっと試した感じはなんか変わってないかなと思ったんですけど、増援を移送する。タイタンだけかな、弾数違いで。エスカのさあ自由大抵正面からベヒーモスを撃つとワンマガジンで倒れないですよね。7発か8発は必要な感じだった。お尻だと当たりどころが良いとなんか3発ぐらいでね破壊できたりするんですが。あら、食べなかった。で、エスカレーターの、弾は46発でしたっけ？ゲストみたくそのワンマガジンでね、倒せるんだったらバンバン使えるんですけど、ポストだと大抵2マガジン分ぐらいかかっちゃうので、ちょっと厳しいですよね。リロード時間もあるし、処理速度遅いので。できればね、そのゲストの方に弾数合わせてもらいたいですよね。リロードなしで倒せるんだったらかなりありだと思うんですけど。ブラックボックス回収しづら。ここうわー、無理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 。ホールレスいっぱい。だから私は今回ディフェンダーなので走って打てちゃう。これがディフェンダーのいいところ。あ、出た出た。フレッシュモブがいた。引っかかった地形に引っかかりました。大集団で使うのですぐカラカンになるあれ待って、落とした。パック所へテスト仕様にするためにクレーターのブラックボックス落としちゃった。ますね。フレポンで粉砕。大集団に使うパトロールにね、なんか先制攻撃するのに使ったりとか、なんか結構有効だと思いました。ただバイルスピュアとかナーススピュアの群れに対して使ってもあんまり処理できないですよね。一体倒すのになんか3発かかることも多いし、スピュア系にはちょっと相性が悪いかなっていう印象ですよね。マップにマーク。テスト仕様にすると虫におけるクエーサーの立場が危ういで。で、エスカレーターはその対戦車兵器の役割とこの群れの処理まで一応見れたりね、ちょっと幅広く使えますよね。対戦車兵器よりは大型倒すのにちょっと時間かかるけど一応対応できるという中間的な位置づけじゃないでしょうかね。3F 隊員に任せよう、ソウルレスは。第一目標が近い。チームに1人ぐらいね、あれ持ってきてるとなんかバランスいいんじゃないですかね。さすがにみんなあれだとちょっと火力が足りない気がしますが、火力というか敵の処理スピードとかもね遅くなっちゃう。いや、そんなことないか。ゲストの人がタイタン撃ちまくればすぐ倒れるわけですし、2人とかで撃てば即倒れるか、タイタン。フレッシュモブ発見。意外と当たってなかった。あとやっぱりリロード速度、まあそのゲストの火力に合わせるんだったらまあ今のリロード速度でもしょうがないかなって気はするんですけど、もしそのホストの方に合わせるんだったらせめてねリロード速度もうちょっと速くなってくれると嬉しいですよね。そう、タイタンの処理だけは速いですよね。ベヒーモスに対してはホストもゲストも変わんないっぽいので、その武器に問題があるというよりはそのタイタンに問題があるんですかね、やっぱり。
レールガンでもやっぱりタイタンだとね弾数に違い出たりするので。痛いんですかオーバーシアさん。痛い痛い痛い。やめてくれリヴァイアさん、こんばんは。 M プライムさん、1日2回以上。おお出た、これですよ。2回以上電気犬に噛まれるのが2回だったね。自分のじゃなくて人の電気犬ですかね。そのエスカレーターとか使う時もなんですけど、やっぱ導電管アーマーあった方ね、無理な戦い方もできるのでね、使うなら着た方がいいっすよね。人のガードドックに関してはちょっとしょうがないですけど、やっぱり人のですよね。味方がまあ後から入ってきた人が持ってきた場合ね、アーマー着替えられないですしね。なるべく近寄らないようにするしかないですよね。あいつは確かに味方打ち抜いちゃいますよね。あればっかりはしょうがない。放電管ないと普段の動きができ、やっぱり結構距離取ってないと自爆することもあるので、あれやっぱ着た方がいいと思いました。私も無視線で使う。ライトの導電管でもほとんどダメージ食らわないので。今日はどちら？レーダーステーションはどちら？ベヒモスはエスカレーターを使うよりもテルミットで張って動き止めて、そうですね、テルミット持ってくんならテルミットつけて、でそのエスカレーターで動き止めるっていうのはありですよね。テルミットじゃない場合はまあでエスカレーターで処理。あ、これ反対だったか。あれ反対でしたね、やっぱね。反対だった。多分8発ぐらいかかりますよね。頭打って8発、お尻ならまあワンマガジンで装甲の上からでもお尻割れること多いですけど、なんか足狙うのはあんまり有効じゃないかな。6発ぐらいで装甲剥がれるので、ここから追撃しても10発とかかかる感じでした。ファイヤーフォックスさんこんばんは。リヴァイアさんに関しては死ぬまでお手玉というか、大抵3発1回転ばされて2発3発目飛んできたら死にますよね。個人的には前よりちょっとかわしやすくはなりましたが、そんなに変わってない気がする。そんなに変わってないというかね、凶悪さは落ちてないかな。ただ前よりちょっと狙われづらくなったっていうのは感じています。と言ってたらこれですよ。今スティングレイじゃないですからね。今狙われてたのリヴァイアさんですからね、抜かれたのスティングレイの光でリヴァイアさんに狙われてるか分かってなかったし。あ、でもこれ浮上出るんじゃないですか。こんなの何にも変わってないよと。あ、そうですね。理不尽さ10からマイナス7というか、ちょっと下がった程度ですよね。本当にね。大して変わってない。これ2体いるの？これ多分端末で触らせてもらえないぞ。これ今狙われてるんですけど、こうジグザグに動いても結構当たるんだよな。ほらほらほら。
端末いじれないんですか？竜の力を思い知ったか。リヴァイアさんに転ばされ続けるという。無理やり離脱を要請。なんとか間に合った。離脱のシャトルが向かってる。もうこういうとこに隠れるしかないですよね。ああ、狙われてますね。プラスにするには威力と耐久と出現品狙われる。実現させなきゃいけないと思います。こいつをなんか、こいつが出て面白くするには、やっぱりね、その敵の攻撃手段破壊しやすいとか、撃墜しやすくなるとか、ないとね、ちょっとこいつはひどいですよね。彼らは最後までイルミネイトの支配にまた、今回リヴァイアさんに何回殺された？協力してほしい。リヴァイアさんひどすぎるね。これ今のこの調整だと結局リヴァイアさんいないミッションに人が集まるだけな気がするな。これじゃあこいつがいても面白くはなんないからな。でそのもっとボンボン落とせるんだったらね、落とす方も楽しいですけどね。ですけどね。この感じでいっぱい出てこられちゃうとどうしようもないしね。戦車から重装イル砲ぐらいミネイトのに脅威をまた食い止めましたね。そうですね、重装交換2でもね、ダメージ与えられるんだったら、なんかね、それなりにマイヤさん修正来ましたが、あんまり倒せそうですよね変わってないですよね。これあれだ。一回ゲーム落とそう。またノラが入ってこなくなっちゃった。リヴァイアさんに関しては、激変したとかではないですよ重ね。装砲なら対応しようという前からこともなります前より狙われてるのは分かりやすくなりましたが、結構当たるし、ちょっとかわしづらいですよね。ただ緑のライトが、スポットライトが当たってね、狙われてるのが分かりやすくなったので、やばいと思ったら遮蔽に入りやすくはなったと思う。けどそれも場所次第ですしね。ちょっと厳しいですよね。おはこんばんにちは、初見です。嘘、イルミ線が難易度上がってて、致し方なく禁断のイラクを。誰でもないさん、こんばんは。何初見詐欺だとちょっと見づらいので、挨拶はこんばんはだけで大丈夫です。イルミ線が難易度上がってて致し方なくて。でもなんかちょっとやった感じ、フレッシュモブとかオーバーシアの数は減った気がするんですよね。これリヴァイアさんがいないミッションだと多いのかな？今度リヴァイアさんいないところに行ってみますか。侵略艦隊撃破ミッションはやっぱないのかな？実際難易度は高まってる。ないな。この作戦あ、そうですね。その爆発ダルの数はそうですね。明らかに増えてますよね。しかもあれで、リヴァイアさんの攻撃で誘爆してね、死んじゃうっていうことを私もあったし。なんでリヴァイアさんいないとこにしますか。あ、侵略艦隊ないか、やっぱ。ないっぽいですね。残念。バトターミナルがイルミの建物に取り込まれてて触れなかったりもありました。ないや。ないので、通常のメガシティじゃないとこ選ぶかな。これリヴァイアさんでしょ？ここじゃないところがいい。いや、アセットない方がいいかな。ミッションの座標をセット。ターミナルがヘルポット始動。建物に取り込まれてて増える。路地が覗く確かにちょっとグラフィックもなんか変更されてるので、そういう不具合が発生してもおかしくないですよね。あと、瓦礫がちょっと増えてるのでね、引っかかったりしやすい気がする。
そうですね。やっぱ兵士と市民はほとんどいないのかな？ SEF 隊員がちょっといるぐらいな気がします。あとそうですね、逃げていった先が行き止まりみたいなんで、パターンも結構あると思う。ソウルレスしかいない気がするが、またグレポンでいくか。いや、オートキャノン持っていくか、じゃあ。友軍デストロイヤーが戦隊に参加。オートキャノン、オートテスラでいいか。ディフェンダーを使っていく。今回あれか、スモーク試すか。あ、ダメだ、リバイアさんいないんだ。ヘルミットでいいや。そうですね、リバイアさんいるミッションでは、遮蔽が多いければね、今回の調整のありがたみはあると思いますが、市街地の外とかね、火がないようなマップだと、多分避けようがない気がする。友軍デストロイヤーが戦隊を離脱。お、なんだ、エラー落ちか？友軍デストロイヤーが戦隊に参加。あ、間違った、これ EMS 迫撃砲塔だった。間違った。テスラタワーですら私が持っていきたい。起動の動機完了。今の攻撃力とオービタルスラスターを起動。ディフェンダーでいいか。起動の動機完了。今の攻撃力。あとは、リバイアさんの火力、あれか。もっと下がってもいい気はしますね。そういえば。攻撃頻度ならもっと撃墜させてほしいですね。そうですね。攻撃力変わらないならね、もっと撃破しやすくなればね、やっぱ面白いですよね。こっちからの対抗手段はないけど、あっちはバンバン撃ってくるし、攻撃は痛いしね。ひどいですよね。暗視枠って別枠で用意してるのかな。マヤさんは別枠だ。ああ、イルミネイト戦のシュリーカーガンシップ枠。そうですね。リバイアさんはなんかちょっと違う気しますよね。でも空飛んでるやつ多いからな。エレベートオーバーシェアウォッチャー、リバイアさん。まあでも、まだなんか敵ね、追加予定してるんじゃないですかね。リバイアさんの数を減らしたりすれば、この空いた容量を他の敵に回せるんじゃないですかね。2目標からなんかね、イルミネートの攻撃発生するみたいな。大怪獣さん、こんばんは。攻撃が前より狙われてるのが分かりやすくはなったんですけどね。結局こういう場所だとまあ避けれないですよね、きっとね。そんなに環境が激変した感じじゃないですよね、全然。全然優しくはなってない。凶悪なまま。何かあるぞ。何かあるぞ。マップにマーク。来た。300メートル。プラタワーも投げてやるか。応答を移送する。イルミネート。これワープ線2個だけかな。スティングレイの攻撃音が消えることがある。スティングレイが出た時にそのリバイアさんの光見づらくて、さっき私は撃たれました。音が聞こえないっていうのはなかったかな。あ、でも何があってもおかしくないですよね。
もうここに用はない。300へも離れて用が飛んできて3発では釈迦に友して軍デストロイヤーが戦隊に参加。エリアにヘルダイバーを展開。車があって撃てなかった大きな。300メーター先から撃ち込んできて、でそうでしたね。前回のパッチで、車両とかエマンシペーター一発で壊されなくなったってありますけど、結局ね、2発3発連続で撃ってくれるし、まあ、かわせないっすよね。スペーサー使ってるから結構、その、スティングレイの音が消えちゃうというやつね。こんばんは。全ヘルダイバームボンバグに遭遇しました。フラッターさんこんばんは。何かある。エンヘルダイバー無言バグ。ヘルダイバーが喋れなくなるってことね。なんかそれ寂しいですね。ちょっとタクパックを頼んだ。それは私出会ったことないな。要請。今回のパッチでもうやっぱりいろいろ不具合が発生してるのかな。あれだ、間違った、これ。普通の市街地戦なので、機銃装車とか持ってくればよかった。間違っちゃった。砲塔を送ってくれ。全部砲塔にしちゃった。頑張ってくれるでしょう。音を頼りにしてかなりあるので、音バグは割と致命的なのです。あと、敵、虫戦とかだと、その、背後にいるベヒモスの音が聞こえないとかね。あれ、あのままなんですかね、ずっと。なんか昔はもっと聞こえてたと思うんですけどね。これは建物に隠れて、ハーベスター撃てないや。焼かれる、焼かれる、焼かれる。焼かれるか電撃が飛んでくる。順調に進んでいる。あと何発？何かある。シールド貼られちゃった。やっぱりディフェンダーだとシールド終わるの遅いっすよね。厳しいこれ。リロード開始。倒れないかまだ。やりました。砲塔を要請する。早くか乱装置を止めた。多分音バグ発生しだしてに3回アップで来てますが、一向に良くなる気配がないので把握されてるか。そのいつからかね、その背後の音とかも分かんなくなった感じでしたよね。でもさすがに気づいてるんじゃないですかね。樽が爆発したか今。なんか時間差で今爆発しなかった樽。自爆しちゃった。いやでも本当に音は重要ですよね。私もイヤホンをつけてするんですけど、スピーカーで聞いてやるのと全然違いますもんね、感覚が。さあじ虫これどこだ本当に致命的ですよね。音バグ近寄られたら終わりですし。あ、みんなこっち来てたのか。虫戦だと私かなり気になりますね、その音関係は。昔もっと背後のやつに気づきやすかったなと思ってたんですけど。まあ、プレデター戦はね、そのストーカーの鳴き声ずっと聞こえるので、後ろから聞こえようがなんか分かりづらい気はしますが。ストーカーモーンになったら泣きます笑い。どこからの、どの方向からもね、ストーカーの鳴き声聞こえないとかだとかなり凶悪ですよね。樽の火の粉で他に連鎖してましたね笑い。あ、樽の爆発が他の樽に絡んで吹き飛んだのね、私。やっぱ、イルミネート戦は爆発耐性アーマー来た方が安全な気がするな。
事故も減りますしね。スティングレイの攻撃もダメージ抑えやすいし。火力高すぎますよね、このイルミネイト戦のタル。攻撃を頼む。オートマトンと虫の赤いタルはね、そんなに別に怖くないんです。オートキャノン出せ。あと15秒か。しかもまたいやらしい位置に置いてありますもんね。かく乱装置の発電機の周りを囲むようにタル置いてあるしね。落ち着いてタル破壊してから強盗を要請。発電機壊した方が良さそう自。動攻撃だよ。相手に紫ダルランチャーが投入されたら勝ち目はなくなる。増援を要求する。上こっちで呼んどこう。上に2人いるから。どうだ見たか。確かにその大事な敵がその紫の樽投げ出したら凶悪ですよね。始末はない。かなり恐ろしいことになると思う。航空支援を。そいつが一番危険かもしれないですよね。紫ダルの敵がいたら。ディフェンダーって壊れないですね。なんか居座れてる。何かある。何？オートキャノンどこだ？発電機優先。ここで死ぬわけにはいかない。ヘルメットつけろ。で壊れないですか？あ、いいね。これでいけるはず。ダメだった。オートキャノンのバックパック取れなかった。残念。第一目標が近くにある。ディフェンダーとかだったらね、そのグレネードとかで粉砕した方が早いですね。強盗を要請。なんで最後結局テルミットつけましたし。紫ダル投げそうです。あー、なんかエラー落ちっぽいな今の。いなくなっちゃった味方。ドンキーっぽいフレッシュモブがタルオだけど。こいつかなり凶悪ですよね。これでなんとか生き延びる。普通のマップでこの数のタルなので、やっぱメガシティ戦のタルの数はかなり多いですよね。あ、これ体あれか、怪我してんのか。圧力耐性がなかったら死んでましたね、ブースター。パッケージ回収。勢い出したかな。ちょうど今私も出そうと思いました。ヘルダイバー瀕死です。間に合った。釣りが間に合いました。あれこれ端末起動してないの？なんで？これなぜ端末を起動してなかったんだ？これずっとここにいたはずなんですけど、この人。謎すぎる。10人中9人の石も出血するとね、危ない。10人中10人でも良さそうですけどね。めちゃくちゃバグを警戒していたのかもしれない。なんかかなり慎重だったんですかね。謎ですよね。ずっとここで待ってたのかな。お、イラプターっていうのがイラプターとオートキャノンでと思ったけど、なんかイラプターの邪魔してるっぽいね。暴動をよこして。
オートキャノンだとかなりでひるむので、逆に当てづらかったりしますよね。脅威とも言えないからもしくはアウトの影響で弾圧されなくなった可能性もプロリソン。倒れないか、まだか、倒れました。圧力強化してる。あ、そうか、その10人中9人でそのうちの1人はその活力強化してる石ってことですよね。その人にとっては別に大したことじゃないという、体の怪我は出血しても死なないからみたいなね。は確かにそうだ。ああ、確かに端末が触れなかった可能性はありますね。ホストしかね、そのいじれなかったっていうパターンもあるから。砲塔を移送する。いやでもなんかちょっと動きを見てると市民救出する意思を感じられないので違うかもしれないもしかする航空支援を応答を送ってと私が呼びましょう。応答を要だって請。押してくれないですもんボタン市民救出ボタンを押してくれないですパッケージ回収。レベル54か。54だったらある程度はやってると思うんですけど。あ、さすがに押しに行ったかな。押してますね。イーグルを呼ぶ。視野角45かも洗脳されたヘルダイバー出ました。あ、確かにその視野角が狭くて、ボタンが見えてない可能性はありますよ。パッケージ回収。イルミネートの洗脳を受けてる可能性もあるし、その洗脳の影響で視野が狭くなってるっていうパッケパターンも。ージ置くよ。あ、拠点残ってたか。いいや、帰りましょ目標はここ。う。なんかちょっとやった感じ、市街地線はあんま変わってないかな。やっぱメガシティ線だけかな。敵の感じちょっと違うね。航空支援を。ハーベスターもなんか結構出てきますしね。応答をあとやっぱこっちの方がやっぱ処理が軽い気がする。あ、リヴァイアさんがいないからか。ドイツバレるのかチャレンジかも。大穴で、あ、仕事しないがバレるチャレンジで。広がりそうです。でも、私にすぐにバレましたよね。あ、でも仕事してるね。フレッシュモブって360度見えてるんじゃないですかね、おそらく。顔がいっぱいあるので。パッケージ置くよ。それか、逆に全く見えてない可能性もありますよね。なんか結構反応も鈍いので、例えばヘルダイバーの音に反応して突進してきてたりしないですかね。シャトルが離脱要請を待っているぞ。私ハーベスターは止めようと思ったんですが、それよりエレベートオーバーシェアの方が厄介か。あー、大量のフレッシュモブがいる。アイテムを要砲塔を展開。やりましょ請。パッケージ回収。う。うわー、レーザーが飛んできた。そうですね、メガシティって確かになんか煙たいですね、言われてみれば。位置をマーク。さっき思いました。煙というか視界あんまり良くないですよね。目標はここ。味方が SEAF 砲台を進めてるが、私はもう帰りたい。おっと、ハーベスターがよろけます。パッ
あ、弾がない。南。砲台バグに止まってそうでしたね。あれバグってたのか。最近多いですよね。弾薬入れられなくなるパターン、私も何回も遭遇してますね。ただ弾薬が入ってないのになんか端末いじれたりもする時があったので、ちょっと謎ですよね。あ、ちょっと諦めたっぽいですね。この人何か発見。バグって。拠点破壊してくれそうなので、このままちなみに離ですが脱呼びは。最近離脱地点キャンプ勢とかクレンボ放置勢を見かけることが増えました。離脱地点キャンプ勢とかくれんぼ勢。なんかそういう遊び流行ってるんですかね。私遭遇してないですが。入れた弾薬抜けちゃう場合があるのはちょっと面白い。離脱地点キャンプ勢いるんだ。あれ、弾を入れて抜けるんすかね。それで入ってない判定になるのか。何か発見。端末いじれるときといじれないときがあるので、あれ謎。テスラタワーはそっちに投げとこう。あっちから来るか分かりませんが、違うか、拠点こっちにあるってことはこっちの方から来るのか。到着まで残り2分30秒。味方の名前で敵が見えません。マップにマーク。東200メートル。理由はいいや。あっちで使ってもらおう。砲塔をよこして。たどり着く頃には帰れそう。ミッション関係、ミッション進めなくなる関係のバグも修正で入ってるはずなんですけどね。前回、地質調査の端末いじれないバグ直したって書いてあった気がするな。イーグルを呼ぶ。機動攻撃を頼む。今回もいろいろバグ修正ありましたが、ちょっと内容忘れちゃった。イカの拠点を破壊した。拠点壊してくれた。到着まで残り1分30秒。このハンカー。それなら補給出しとくか。航空支援を。私のところに敵が寄ってこないということは味方の方に湧いてんのかなこれ。すぐにわかる新しいバグはなさそうなだけ12分に偉い。そうですね、今回、到着まで今回というかね、明らかにバグってるっていうのはあんまないかな。ただ、新ウォーボンドが出た時のウォーランとか、あれの挙動はおかしかったですよね。あと、今回あれでしたね、オートキャノンとか無反動の弾切り替え、誘導、無誘導になってたやつ、あれ直ってますね、そういえばね。しっかり AP とフラッグに戻って。到着まで残り30秒。ハーベスター狙うかと思ったんですが。新ボンドがろくにテストされてない疑惑は到確か着まで残り20秒。ロードの砲塔を要請する。いやー、そうですよね。新ボンドに関しては、なんかそんな感じしますよね。到着まで残り10秒。着陸地点からもうデエスカレーター、もうそのホストとゲストで弾数違いすぎますしね、タイタン。で、あと、ムービーも、離脱ゾーンを確認した。紹介ムービーなかったですし、なかったし、通常ガードドックの映像になってたし。ローボールアウトで有名なで、ザ比べればバグは軽微ですがない。あれ味方来てないのかだかな。カウントダウン開始。すぐ離陸するぞ。乗り寄った乗ったなら乗るしかないですが。あ、そうですね、サブミッションクリアしたはずのサブミッションがメリカンマン上昇する。
なんか表示バグってたりっていうのは結構ありますよね。でもそれ結構前から起きてると思うんですよね。ここにあのイカどもの居場所はない。あれも治ってもらうと嬉しいですね。民主的じゃないダイバーだな。民主的じゃないライバーね。ちょっと今回まとまりの悪い感じよね、ずっと。一人多分エラー落ちしたっぽいし。うまくね、なんかピタッといく時もあればね、なんか噛み合わないなということも多いですよね。まあそれはそれでいいんですが。最近こんなことするのかっていうのが面白くなってきたので、虫のメガシティはなんか変な動きしてるとちょっと気になっちゃう。面白くて気になっちゃう。うん、虫のメガシティやってる時はそうですね、かなりなんかおかしかった気がします。その2目標の表示かクリアした場合のやつ。無事ミッション完了です。民主主義にとっては小さな他のは大丈夫なのかな。敵討伐マップに元から出るはずのやつが出ないとか、そもそも存在しないサブを指定されてるとか。ベンダー使ミッションうかこのまま。の座標をセット。マップに出るはずのやつがオービタルスラスターの出てなくて移動存在しないサブが指定されてるね。メガシティ戦だとプロパガンダ放送ストーカーのデータアップロードかなあるの確か。虫でミサイル砲台とかあると思います。笑い。 SEF の砲台はあるんでしたっけメガシティ。いやないな、メガシティはないか。何を持っていく幼虫か。回収とか指定はされど全く見たことない。あ、確かにそうですね。幼虫回収のアイコンは私も見たことがあるはず。でも言われてみればなんか出会ったことはない気がしてきた。バスプランチャー、ガス機銃。パトリング砲塔でいく。ワスプの時はグレネードピストル。こんばんは。テルミットでいいかな。戦隊に参加。レモンボールさんこんばんは。管理民主主義拡大への貢献お疲れ様です。いや、皆さんも、お疲れ様でございます。いつも。起動の動機完了。管理民主主義拡大への貢献ね。あれ今回マント配布された時なんだっけ、何章からの配布って書いてあったかな。サムネになってますけど、なんとか章からなんとか章って書いてありましたよね、確か。なんだっけ、何しようとしたんだっけ。アーマーなんかしようとしたんだな。なんだっけ。あ、そうだ、爆発耐性だ。爆発耐性のアーマー着ようとしたんだ。そうだそうだ。思い出した。繁栄賞ですね。あ、繁栄賞でしたっけ。繁栄賞から記念のマントを配布されたんでした。繁栄賞なんかあるのかと思いましたが、こいつですね、繁栄賞のマント。発射テスト怪物ライフル。いや、マントもいいですけどね、なんか
戦略支援武器とかまた出てくれないですかね。戦略支援武器というか戦略支援か。新しい戦略支援使いたいな。メイン武器とかで、種類は増えてきたんですけど、戦略支援の数はそこまでね、増えてないですよね。関係ありそうな象徴です。場所はここだ。南100メートル。 C1 許可証をその反映上で発行してるので、イカの拠点がある。確かにその人類の繁栄に関係してそうですが、ここで人口の管理もしてるのか。怪物ライフルで途中まで破壊してくれた。あとワープ戦ってワスプランチャーでも一応破壊できるんですけど、ワスプランチャーで破壊しようと思うとめちゃめちゃ弾必要なんですね。これで5マガジンぐらいかかったかな、確か。だってやるもんじゃないですよね。イーグルを寄せ。お、シールドが割れたらワスプランチャー。リロードする。ハーベスターの頭の耐久力が下がったことによって2マガジンで倒しきってるやつだったんだよな。倒れてたか。うん、最後戦略支援追加されたのいつだったかな。いつ来た。最後なんだ、そもそも何の種類だ。対戦車地雷じゃなくてその後になんかあった気がするんですけど、パッと出てこないや。あ、ガス地雷違うな。いやでもガス地雷の方後ですよね。救難信号を発信。何だったかな。やっぱ無理か。ここじゃワスプランチャー使えないか。火があって。応答を要請する。あ、グレネード防壁が最後でしたっけ。言われてみればそうですね。グレネード防壁食らがえ。食らいやがれ。春打ちたい。メカニックが帰ってきたら新しいの追加で。あ、メカニック帰ってくるんですかね。なんかメカニックの声優の人がボイコットしていなくなったっていう噂ですけどね。ボイコットストライキ終わったのかな。危険だわ。なんだこれ。ヘルボムだ。ワープ線が湧いちゃった。戦術兵器が近くにあるぞ。グレネード防壁設置型ですしね。設置型じゃなくて空爆系欲しいですよね。応答を要請。あれ、対戦車地雷、ガス地雷、グレネード防壁って続いてるんでしたっけ。空爆系ってずっと来てない気がする。高性能爆薬2つあるね。ストライキは終わったらしいけど、メカニックは果たして帰ってくるのか。アーム弾幕が来た。あ、そのストライキ終了したんですね。終了したけどメカニックの今後はどうなるか。応援を呼ぶ。まさかこのまま姿消しちゃう。お、ベルポットアタックでオーバーシェアが倒れた。ワスプロックオン。ワンマガジンではさすがに倒れないよな。いいか、もうシールド削ったからワスプで終了。怪物ライフルも売ってたしね。続々と敵が集まってきております。パッケージ回収。
あ、ナパーム弾幕が最後でしたっけ、その空爆系は。ただナパーム弾幕来たのって相当前な気がするな。お、スティングレイが出たか、このタイミングで。あれ ?2 機来たのか。今よく助かったね。ハイバックアーマーの力か。あ、やっぱ2機いるね。なんかおかしいと思うから。空爆は確かに次出すとしてもどういうね種類を出すのかっていう感じはしますよね。私が前言ったんですけど、機動殲滅3発ぐらいのやつとかね、トリプル機動殲滅みたいな、個人的にはそういうの出るとかなり嬉しい。あ、もうワースプランチャーの弾がない。どうせ時間かかりそうだから補給出しとく。装備パッケージを展開。ガス弾頭もあるんでした。イーグル特攻はどういう効果でしょう。特攻イーグルが突撃してくる。空爆じゃなくて。なんか私これあれだ、出した位置が非常に悪かったですね。ここに出すとめちゃめちゃ取りづらくなっちゃう。特製弾幕はいくらでもかさ増しができそうね。ガススタンスモーク弾幕とか、確かにそういう種類が増えるだけでも、嬉しいですよね。今ある性能のやつ、戦略支援の弾幕系にして出してもらえるだけでもね、ビルド組みやすいと思うんですが、それイーグル特攻使ったらそのミッションでもうイーグル呼べなくなるんですよ。悲しすぎる。それは味方が来た。違う、味方が来たんじゃない、味方落ちたのか。今落ちて帰ってきたのか。味方が頑張ってる間に私は弾を込めたい。うぎゃー、湧いちゃった敵。ガス弾頭、機銃装車。どんどん弾を入れられない。入れられない。もうイーグルが爆発しちゃうと、そのミッションでもうイーグル呼べなくなっちゃいますので。イーグル系もなんかね、欲しいっすよね、新しいやつ。ただイーグル系でなんか出すってなると、なんかパッと出てこないんですよね、なんか種類が。今ある戦略支援と別の感じで何かあるとすると、確かに機動レーザーはあるけど、イーグルのレーザーはないですよね。イーグルレーザー操車みたいな。レーザー操車ってまあ機銃操車もあるもんな。ガスストライク、そうでしたね。ガスストライクだ。そうだそうだ。それはね、あると嬉しいですよね。ただなんか実装されそうなのに全然ないってことはないのかな、ガスストライク。ガス弾頭3発分ぐらい降ってくる感じでね、使えたらちょっといいですよね。
攻撃要請。航空支援を頼む。イーグルの規模で両レールキャノンに近い大型個体用レーザーずーっとストライクパトロールの相手してる感じだねこれ。SEF 放題時間かかりますよね。お、怪物ライフルで撃破してくれた。イーグル規模なら機動レールキャノンに近い。色じゃなく新しい仲間をイーグル系の方がなんかちっちゃいんじゃないですか、そのレーザーとか。友軍デストロイヤーが戦隊に参加。デストロイヤーから出す攻撃の方が大掛かりなね、攻撃できそうですよね。危険だ。あ、EMS ストライクね、あと。まあ、とりあえずね、その今あるガスとか EMS とかね、そういう戦略支援別枠で出してもらっても嬉しいですけど、今までにないね、新しいやつも欲しいですよね。で、それが出たことによって、なんか他のイーグル補給パックとかロケットポットとかと組み合わせやすくなったりすると嬉しいんですけどね。ロケットポット持つと、やっぱ巣穴の破壊とかもね、なかなか難しいですしね。移動系でまとめて吹き飛ばせるとないしね。イーグル偵察とかは自分は欲しいですね。広めに敵の配置をマップに移るとか。まあ、イーグル、まあ戦車でしょうね、やっぱね。次、出るとすれば。それか、車両にヘビーマシンガンじゃないの積んである。何かあった。イーグル偵察。広めの敵に敵の配置をマップに移る。イカの拠点がある。ああ、そういう戦略支援を使うと、なんか、例えばマップ半径の半分ぐらいの敵の位置がわかるとか。砲塔を要請。なんかサンプル集めとかにそれ役立ちそうですよね。優先度の低い場所もわかりやすいので。何かあった。目標はその近くだ。やっと市街地にたどり着きました。装填。だかこれ。イルミネート撃退。やっぱなんか一番わかりやすいのはその1にやったやつをね、2にも持ってくれば良さそうな気はするんですけどね。イルミネートの拠点を破壊した。ヒルダイバー1にはもっと戦略支援があったはず。もっとって言ってももうあんま変わんないのかな、数的には。旗はどこ？旗の前にこれあれか、か乱装置か。強盗はここに出して大丈夫か。エルボムを使う。退避しろ。あ、ここに出しとく。砲塔を要請。コマンドが50メートル。イーグルを呼んだ。ガス弾頭も投げてやりたい。機動攻撃を頼む。自由を渡れたな。やっぱこれぐらいの位置でもワスプランチャーって当たんないですよね。難しいんだよな、近寄られると。近寄られるとというか気づかれてしまうとね、なかなか当てづらくなりますよね。民主主義をよく味わえ。対戦車関係のおかげで距離の短い空装置みたいな。イーグルの 7.5 センチ走者。対戦車貫通の重めで距離の短い。あー、なるほど。から来てないの。確かに、その、機銃走者とかより範囲が狭い季節的に代わりに、その、貫通力と威力に優れるとかね。だけですよ。確かに、そういうのも面白そうですね。ロケポ
あれ今もう装甲車ぐらいでしたっけ、その1から出てないのって。1だとなんかもうちょっといろいろ種類あったと思うんですけど。あれか、空爆系は大体一緒か。なんと50メートル。 1だとそのバリケード展開したりできたんですけどね。2だとまだそれがないからな。その代わりグレネード防壁か、それが。ああ、間違った。私、こっちじゃないや、来るの。旗だ、旗。旗の方だ。コメント見てたら違う方に走ってた。ワンとの関連を言及したのはコマンドとクラシックなタクティカルアーマー。アーマー、そうですね。ワンにあったやつ持ってきてますよね。そうですね。コマンドってそうだ、ワンにもあったね。そういえば。あそこから、その、引っ張って、ワンからね、引っ張ってきたっていうやつはないのか、じゃあ。どこにいる？オーバーシア。倒れたか？あ、いたいたいた。砲塔を要請する。1000キロ爆弾というか、あれだ、ワンにミサイルストライクってあったんですけど、それが、1000キロ爆弾みたいな感じかな、あるとすれば。何かあった。1回の妖精で、画面内の敵吹き飛ばせるようなやつがあったんですけど、ミサイルストライク砲塔を要請する。欲しいですね。あれはかっこよかった。あれなんか火が出なくなかった。準備でき次第離脱しろ。旗揚げで敵が湧かなかった。アニッシャーか。ソウルレス戦だとちょっとソウルレス戦じゃないや。ソウルレスに対してはちょっと一人大変ですよね、アニッシャーね。テーブルは弾切れだ。すぐ戻る。パトロールた隊だ。だディフェンダー使った感じ、走って打てるのはやっぱいいですけどね、オーバーシェアの処理もちょっと厳しいですよね、これね。なんか結構弾が当たらないというか、精度があんまり良くないなと思っている。離脱を要請する。しかも離れると距離減衰の影響でダメージもね、減ってるだろうし。シャトル発艦。砲塔を送ってくれ。機動攻撃要請。わあ、まずい、まずい、危なかった。うん、確かにそのナイトのカスタマイズでね、反動かなり抑えられちゃうし、ディフェンダーをで無理に使う理由はないですよね、持ってる人は。ディフェンダーは初期のウォーボンドで解放できるし、サブマシンガンはそれが一番早いかな、解放は確か。バスプランチャーをと思ったが倒れたか。支援はこう一つ潰して到着まで残り2分。全員順番にコマンド入力をしなくちゃいけないめんどくさくないですか、めちゃめちゃ。その代わりなんか超高火力広範囲の攻撃できるとかなんですかね。でもそのなんか今のチームリロードの仕様でなんかもうちょっと変えてくれても嬉しいですよ。やっぱり自分の戦略支援のバックパックから弾取り出してね、他の人が詰めてくれるようになると嬉しいです。自由に休みはない。自由よ、僕に力を。なんか特に登録して
やるやつってそれぐらいしかないか。チームリロード。到着まで残り1分。イルミネックス木星フレッシュモブです。残機を使って要請していたと言っていい VSS の支援があったとかないとか。残機を使って要請していた。残機を使った TSS の支援。惑星爆撃じゃなくてですかね。到着まで残り30秒。まあ確かに残機仕様でなんか特殊な戦略支援もありか。到着まで残り2。いやーでもなんか好き勝手それで要請したらあっという間に残機つきそうですよね。到着まで残り10秒。もしかして疑惑アーマー。こちらペリカン1。全種対応のチームリロードバックパック。こちらペリカン1。これより着陸する。ああ、それを背負ってればどの武器を持ってる人に対してもチームリロードができるっていう感じか。離脱地点をマークする。カウントダウン開始。すぐ離陸するぞ。増援予算が枯渇した。離脱完了。音羽さんこんばんは。自爆アーマー、あ、残機を減らしてね、自爆アーマー。イルミネイトもスーパーアースの力を思い知っただろう。確かにある意味残機1個使って小爆発を起こす戦略シーンじゃないけどね、効果はそんな感じですよね。まあでも残機使うパターンはないか。まあ今後なんか特殊なんかで何かを消費して戦略支援使うならサンプルとか消費か、サンプルスーパーウラン消費とか。いやでもそれもないか。なんかちょっと違う気がする。たまになんかそのメダル使って撃てる銃があればみたいな話ありますけどね。多分出ないと思うな。ESS はね、あれお祭り感はありますけどね、めちゃめちゃ邪魔ですよね。まあ全て記録してあるんです。比重そうあれか、イーグルストーブは邪魔ですよね。重火器配備は自分のタイミングで調整できるのでね、嬉しいんですけど。ヘルポット始動。オービタルスラスターレーザー砲塔も結構話出てるんですけどね。砲塔系の種類が増えてもいいか。もしも真実証エネルギー武器の冷却補助のバックパック欲しいです。兵隊ガトリングとかみんな好きそうなのにまだないですよね。通報されちゃった。DSS が邪魔なんて誰が言ったんだ。イーグルストーブは邪魔だと言ったが DSS が邪魔だとは言っておりません。同じようなもんですが。まあ DSS の効果もね今後なんか増えるとは思いますが、機動レーザー実施するって前話あったけどずっと来てないですよね。ガトリング弾幕機銃、あとは私もたまに対物ライフルを使うかなと思ったが邪魔だと感じたのは巻き込まれた個やめた。人の意見だから。グレポン持ってくか。グレポンセネターエルミットでいいかな。エネルギー武器の冷却補助のバックパックはまあでもエネルギー武器の冷却補助か。でもバックパック枠じゃなくてメイン武器ならまあカスタマイズ機能でねいじれますけど、照準したとこに機動レーザー。支援武器のレーザーキャノンを強化するバックパックとかねあるかもね。
兵隊ガトリングがそうですよね、みんな言ってますよね、撃ちまくりたいと。恐怖に打ち勝つのだ。まあ、1にその使い捨てマシンガンみたいのもあったし、ガトリングはあるかもしれないですよね。あ、間違った。補給パック持つつもりがマシンガン砲と持ってきちゃった。砲塔を送ってくれ。個人の意見ですよね、個人。すでにいなくなった人の意見です。ただ、多分全ヘルダイバーが個人になった経験があると思う。多分イーグルストームに巻き込まれたことないという人いないんじゃないですかね。ガス弾頭。ディフェンダーだからあれか、ブラックボックス回収してくるか。全ヘルダイバーはやっぱ処刑対象ですよね、つまりは。あれをかわすことは不可能。破壊した。場所はここ。北200メートル。照準したとこに起動レーザー。第二目標が近い。起動レーザーを自分でコントロールできるみたいな感じか。起動レーザーは回数制限撤廃してくれると嬉しいですけどね。ただ、砲塔を要そうするとクールダウンもっと長くしないとダメかな。強力すぎるか。クールダウン10分じゃちょっと長すぎますしね。何かあった。10分だと頑張っても4回しか使えないわけか。イーグルストームも何か実質ゆあれか回収した。回数1回増えただけっていうことになっちゃうか、それじゃあ。イーグルストームもそうですね、その今回のリヴァイアさん売ってくるところがね、分かりやすくなったように、お知らせしてくれるとね、まだいいんですけどね。クールダウン5分で照射時間減らすとか。ただ乱戦になってると、それあってもね、かわせないとは思いますが。第一目標が近くにある。起動レーザーは虫で、タイタンとかに時間使っちゃって、あんまり敵変ないかな、起動レーザーだと。ちょっと最近虫で起動レーザー持ってったことない気がする。何かある。オートマトンだと、なんかね、ファブリケーターもろとも粉砕してくれるので、プレイは教えてくれるのに、まあ向いてる気はする。便利雑投げするだけですけど。起動レーザーの照射時間を減らすね。イルミネーターの拠点で、その代わり回数制限をなくす。砲塔を送って。まあ、それならバランス取れるかな。放射時間が短い。あ、いないか。ソウルレスいなくなったか。パッケージを回収した。スティングレイの方がそういう意味では優しいですよね。どこ打ってくるかお知らせしてくれる。イカの拠点を確認。自由の力を思い知ったか。ブラックボックスを運びながら拠点破壊。いや、置いてくか。パッケージを置く。に似合う性能にしたらレルキャと同じ評価にイーグルに備えろ。勢力でも拠点を雑投げする。やっぱ起動レーザーそうですよ。雑投げしてファブリケーター破壊。牛でもね使えますしね、起動レーザー。支援とかテスラタワー発見。当然。無限に合う性能にしたらレールキャットと同じ評価になりそう。その回数制限撤廃してで照射時間減らしちゃったりしたらってことですよね。確かにあれの照射時間例えば半分とかね3分の2ぐらいになっちゃったら弾が切れた。かなり敵残るかな。処刑弾幕支援。
380とかアイアンマックとかある意味処刑弾幕じゃないですかね。でも今の処刑弾幕ってなんか機動精密っぽいかな。一発で確実にヘルダイバー仕留めに来るしね。私の身代わりになってくれたこの人。ブラックボックス運ぶか。フレッシュモブがめちゃめちゃ転がってるんですがフレッシュモブ回転してましたね。パッケージを置く。端末を使う。間違えました。あとは全部壊れたのか。お、大量のフレッシュモブが見える。さすがにこの距離で機銃走者は届かんか。人にグレポン。レーダーステーションを回しましょう。あれ逆か。あ、いいんだな。合ってたの。端末を使う。敵が湧いております。なんだガトリング弾幕だ持ってた。なんだっけ、セネターかな。ハーベスターはセネターで対処。あー、なんか穴に落とされました。レール、起動レールキャノン有限にして爆速リロードにしたら切り札か。あー、確かにこれはいいかもしれないですね。起動レールキャノン、まあ例えばワンミッションで4回とかね。この代わりクールダウンがまあ2分ぐらいとか。これだとなんか微妙か。でも起動レールキャノンって確かに今クールダウン3分かかんないぐらいだったかな。でもなんか起動レールキャノン何かあってもいいような気しますよね。構成によっては持ってってもいいかなっていう気はするんですけど、最近めっきり使わなくなっちゃった。ただあれかな、ハーベスターの頭の耐久力下がったことによってシールド破壊後なら確実に倒せるようになったかな。試してないんだよなまだそこは。トムキャットさんこんばんは。星マップでの火炎放射砲塔が、星マップってメガシティのことですかね。メガシティでの火炎砲塔ね。メガシティだとやっぱ私も持ってくなら砲塔類と、あとあれかテスラか火炎砲塔かな。あと火炎砲塔は味方への誤射がまずないのでね、そこはいいとこですよね。あ、リロ8発で10秒リロードくらいでローレールかな。離脱の準備。機動攻撃を要請。離脱要請を確認。シャトル発艦。これだとなんか複数の大型アイテムでなんかスムーズに処理はできます。パトロールだ。ただ回数制限とのなんかバランスはちょっと考えなくちゃいけない気がするけど。砲塔を要請する。強制密も45から60秒に一発なら、今だと70秒か75秒だったかな。起動整理して。残り2分30秒。
機動精密は私オートマトンだとかなり持ってくんですよね。虫だとなんか持っていくことがなくなっちゃいましたが、昔はよくチャージャーの処理に使ってました。起動レーザーは環境変わっても放置される。かわいそう。到着まで残り2分。起動レーザーはな、まあイルミネート戦のやっぱ侵略艦隊撃破の時はあれ1本あるとかなりミッション達成できる確率が上がりますよね。ゲージがやばい時はあれで解決できるし。イーグルに備えろ。バトリング弾幕も投げてやりましょう。到着まで残り1分30秒。グレネードランチャーでハーベスターってやっぱ倒せないんですかね。前これで倒れないかなと思ってかなり打ち込んだんですけど、全然倒れなくて諦めたんですよ。弱点にしっかり当てればいつかは倒れんのかな。スピーカーを投下してもらって。ただグレネードランチャーの直撃自体はダメージそんな高くないっすよね。それだったらグレピスの直撃の方がダメージ高いはずだし。スーパース国家を流すスピーカーを投下してああ敵を集めるで。到着まで残り30秒。返し切るのと同じくらい。それちょっと面白そうですよね。パトロールがこっちから来てたらなんかこの辺にね、こっちにスピーカー出して敵がこっちに寄っていっちゃうみたいな。てか別にあれか、今でもそれはできんのか。到着まで残り10秒。例えばマシンガン砲塔でもいいですし、機動攻撃を要請。そういうの投げれば敵はそっちに向かっていくはず。こちらペリカンマン、離脱ゾーンを確認した。大体のお腹を破壊しきるのと同じぐらいの難易度がありそうですね。そのグレネードランチャーでハーベスターで。タイタンもあれ何発いるんだったかな。前やったことあった気がするんですけど、確かにかなり弾数が必要だったはず。カウントダウン開始。すぐ離陸するぞ。だからやっぱハーベスター処理離脱完了。グレネードランチャー持っていくときはセネターかテルミットかっていう感じになるな。メイン武器が中装甲貫通武器だったら一応倒せはするんですけどね。個人的にはセネターかな。やっぱグレネードランチャー持つときはスティングレイも落とせるしね。それでラックにデコイ効果が旗ですよね。いや、それぐらいはあってほしいですよね。旗立ててるとこに敵が行っちゃうみたいな。見つかってない場合はね、まだ。うまく使うとほとんど戦闘しないでなんかミッションクリアできそうですよね。固定配置の敵とだけ戦うみたいな。まあ今後旗に機能が追加されるっていう可能性もなくはないですよね。今のままじゃ旗は終わらない。お帰りなさい。お見事。ディフェンダーレベル14になりました。14になってマズルブレーキが購入できますが、こいつをつけると左右の反動がマイナス2。でもこれ反動シミュレーション見た限りだとフラッシュハイダーよりなんか弾まとまりそうですよね。コンペンセーターだと横にかなり広がるので、これディフェンダーマズルブレーキの方がいいかもしかする。
あとこれ武器切り替えしたときクラッシュしなくなりましたってパッチに書いてありましたっけ今回。あれついたか今。パズルブレーキつきましたね。エイリアンの脅威を銀河全員お、なんだから排除しスーなくてはパーアースからのメッセージだ。お、今頃ブリーフィングが来ましたね。イルミネートの妨害を取り除いたことで、スーパーアース観測衛星ネットワークが復旧した。何々連邦の複数の惑星に対する新たな攻撃行為が明らかとなった。イルミネートの残党は都市を占領するにとどまらず、拠点へと姿を変えていた。あ、その敵を倒せっていうことだったのか、このメガシティ戦は。これ取り返せってことなのね。スーパーアースのために都市を奪還せよですね。奪還ミッションなんですね、今回。シミュレーションは元の数値で散り具合が変わるので、数値を見た方が、武器の初期の数値に合わせて変わるってことか。なるほど。反動シミュレーションもそんなに利用できない感じか。あと市街地行きますか。今度はアラマックに人が集中しております。メガシティ、うわー、リヴァイアさんいる。かつて通称の中心地だった都市もしょうがない。これは圧政の中心地だ。リヴァイアさん行きましょう。ミッションの座標をセット。ヘルポット始動。カバー中に他から攻撃されることが多いね。狙われてるって分かって隠れようとすると他の敵ね、なかなか攻撃しづらかったりしますしね。リヴァイアさんがいるだけでかなり大変になりますよね。この反動がでかい武器が縦反動20とかでも抑えられてるように見えるね、その反動シミュレーターだと。なのでそうですね、数値で判断した方がいいけど、ディフェンダーって数値どれぐらいだったかな。アラマクですね、これね。アラマック。ハンバーガー屋ではありませんが。何持ってこう。市街地ワスプランチャーで行ってみますか。ガトリング砲塔、火炎砲塔、テスラタワー。リバイアさん、なんか上限あれ、まあそうですね。上限というか。まあでも、一度に出てくるのは3機までなんですかね、やっぱり。撃墜したら、その5体で打ち止めとか、あるといいですけどね。いいか、これで。ヘルポット発射手順開始。リバイアさんに関しては今後もなんかいろいろ補正されそうですよね。苦情がありそう。
多分自分が狙われるのは最大でも3機かな。で、マップ内に、4機が最大なのかな。私3機ぐらいから狙われてるっていうのは結構ありましたね。広角乱装置どこだ？マンドがわからん。緊急信号発信。最初から何機か飛んでて撃墜されて再度湧かないなら、やっぱりそうですよね。落としたらあと出てこないとからならね、まだ落とそうかなっていう気にもなりますが、今の感じだとね、砲塔を移送する。無視するしかない。イバヤさん、登場初期がメガシティだったから影響力を感じやすくするためにあの量で、でもそれにしたって多いというのは私も思います。それは何でも多いし凶悪だしね。あれロックしない。ある破壊しとこう。なんか一度に狙われちゃうとね、2機とかでも全然死にますよ。死ぬというかこんなかわせるわけないよみたいな感じになっちゃう。火炎砲塔さんお願いします。砲塔を移送する。今だとやっぱり旨味もないし、落としてもなんかそんな面白くないとか気持ちよくないですよね。あいつがいることによってやっぱり面白くはなってない気がするんだよな。それがその撃墜するのがもっと楽しくなればね、話が変わると思うんですが。ディフェンダーワンマガジンギリギリか？発電機壊すの。民主主義を思い知るがいい。壊れました。ワンマガジンやっぱギリギリだね。おー、挟まった。スティングレイもその機銃走者とかタイミングが良ければ落ちるっていう話ですけどね、私は落としたことがない。市街地戦だともう持ってかないしな、空爆系は。砲塔か空爆かみたいな。10以下で上限でもつけんと今のじゃ批判多くなると思いますね。いや、批判はかなり多いじゃないですか、やっぱり。評判は良くないと思う、リヴァイアさん。なんで、手こ入れしていくとは思うんですけどね。楽しい方向になんか邪魔してくれるといいですよね、リヴァイアさん。やっぱね、その武器解除っていうか相手の攻撃手段を奪いやすかったらいいんですけどね、撃墜するしかないからな。狙われています。リヴァイアさんに狙われています。チャージャータイタンとか重装砲挟まった。あ、そうか。昔はそのチャージャーとかタイタンとかもっと倒しづらかったんですよね。そうだそうだ。そうでした。やっぱその作る側のなんかこだわりもあるんじゃないですかね。チュンチュン砲で転がされる。
ああ、このタイミングでこのタイミングでスティングレイが来ちゃった。じゃあそうですよね。まあここだけでもかなりリヴァイアさんの評判は良くないので、まあ大概の人からもかなり言われてるんじゃないですか。それ考えると調整はあると思う。砲塔展開。スプランチャー回収。あとこの落ちてるものメイン武器とかぶって拾えないのになんとかしてもらいたいですよね。もうちょっと離してくれるといいんですが。市街地の外にリヴァイアさんで、やっぱりこういうビルのね、隙間に入ったりして、まあ、市街地の外よりはかわしやすいですよね。遮蔽がないとこだとあれ本当にどうしようもないんだよな。あれで2機とかに狙われちゃうと死ぬしかない。スラタワー投げたら大丈夫か？砲塔展開。まあ確かにあんなね、でっかいやつに撃たれたら一発で死ぬっていうのはリアリティはありますがゲーム的にはやっぱ面白くはないですもん。あいつは凶悪すぎる。イカの拠点を発見。お、まっすぐ飛んでったか。個人的にはメガ式のリヴァイアさんは意外とありかなとは思ってるはずです。全比率テスラーじゃないや。リヴァイの攻撃はあれがない。ダメージありましたっけ？ヘルミットがない。メガシティのレバイアさんは車線規律、通常の市街地マップだとね、きつすぎますけどね。確かにこういう風に隠れるものがいっぱいあるならまだいいか。あとなんかこういうもの増えたのでね、前よりちょっとかわしやすくはなってますよね。この緑の光もそうなんですけど。いやでも当たったね今。今当たりましたね普通に。リヴァイアさんの砲撃、まあでも敵も吹き飛ぶんじゃないですかね。ただ結構正確にヘルダイバー狙ってくるので、なんか敵が吹き飛んでるの見たことない気がする。あると思います。軍と一緒にオーバーシェアがやぶさにされてたので。当たり判定自体はあるはずですよね。ああ、樽が爆発する。これ樽が、最後はリヴァイアさんリヴァイアさんの攻撃が。要請を確認。増援を展開。でも結局精度いいからな。民主主義ただいま参上。スモーク焚いたらこんなに敵倒してくれないっすよね。スモークの利用価値にもつながるかも。いや狙われてますリヴァイアさんに。リヴァイアさんの一番あれなところは硬すぎるところと攻撃手段。あれどこだ。あったあった。だし、ワースプゲット。火炎砲塔お願いします。うわーなんだ。ハーベスターか今度。スラタワーも出しときましょう。スモーク焚いたら見失ってしばらく撃たれなくなる。スモークも試したんですけど、やっぱりスモーク投げたからってすぐね撃たれなくなるわけじゃないので、結構使いづらいですよね。即撃たれなくなるのはかなりいいんですけど。耐久力はピカイチですよね。リヴァイアさんより硬い敵はいないんじゃないか。リヴァイの攻撃は狙われてることが分かりやすくなったってだけで、分かってても簡単に避けれるわけ。マガジンがから
と狙われてるのはね、分かりやすくなったんですけど、まあ、範囲とかは別に昔と変わってないはずなので、かわしやすくはなってないですよね。ぐるっと回って離脱。こんなとこに樽置くかっていう感じですけどね。ここだけでも壊しやすくしてほしいもんです。任務用戦略支援が使用可能。なんか報酬というかね、やっぱその落とした時の旨味というか、それが今ないっていうのもあります。音も適当に出して。砲塔を移送する。ここでね、手法だけでもね。こっちからの対抗手段がね、あまりないのでね。それがもっとあったら面白くなると思うんですけどね。砲塔を移送する。来たかワープ戦。頑張ってテスラタワー。ほら民主主義を味わいな。火炎砲塔にも頑張ってもらいましょう。テスラ火炎砲塔。うわー、リヴァイアさんに狙われてるぞ。伏せとくしかないか。リヴァイの機体自体は壊せるのに狙われておりますずーっしては破壊不可というのが何ともですよね。白目とずーっと狙われております。大自体は壊せるのに、砲台はね、なんかその辺は重装甲貫通武器でもね壊せると嬉しいんですけどね。そこなんとかしてもらえないですかね。オートキャノンでもなんか破壊できたりとかすると嬉しいんですが。あ、この距離はワスプランチャー当たらん。ディフェンダーじゃ倒しきれんかった。河川切れないときはひたすらやられやりたい放題ですね、リヴァイアさんで。空軍デストロイヤーが戦隊に参加。あー、ハーベスターいる。展開。全ては繁栄のために。やっぱ吹き飛ばされてさらに追撃が来るパターン腹立ちますよね、あれね。一回吹き飛ばされて何もできずにやられちゃう。これヘルダイバー通れないんですか？あ、いけた。ダイブすればなんとか振り抜けられました。スラタワー投げとこう。砲を要請。砲塔を展開。あれビーコン跳ね返ってきた。うわー、出たよリヴァイアさん。今狙われてたの気づきませんでした私。リヴァイアさんに手玉された後スキングレイにし竜のまってる素晴らしさを思い知った。こうそのパターンねありますよね。飛ばして飛ばしで転ばされて、あとスティングレイがタイミングよくで引かれるみたいなんでありますよね。なんかさっきもあった気がする。狙うの諦めたかスキングレイ。それでも暗いな。ていうかヘルダイバー転んだ時すぐ立ち上がらなくなった影響でラグドール化は一応減ってるはずなんですけどね。それでもやっぱ起きるときは起きますよ。吹き飛ばされてすぐは行動できないですしね。注射器も打てないし、ちょっと間が空いちゃう。レイダーステーションみたいな起動方法で
あ、スーパース側のジャーマーね。まあ、確かに2目標で、そのリヴァイアさんの効果、優しくしてくれるようなやつはあったらで、まだいい気がする。今のでかわせないんだもんな。しんどいよな、そりゃ。戦術兵器を付近で確認。まっすぐ走っても当たるし、結構ジグザグにこうやって動いても、これで当たりますからね。これどうやってかわせって言うんだ？ない。やっぱ遮蔽に入るしかないってこと？こうやって。こいつはきついですよね。ああ、挟まった。ホールレスブロック入りました。テスラタワーこっちに出したら大丈夫か？こっちにおびき寄せてテスラタワーに粉砕してもらう。狙いがあまり正確じゃないんでジグザグも有効じゃないんです。航空支援を頼む。機動攻撃要請。こっちで使おう。スーパース側の対空施設優先に潰されて、その地対空ミサイルを潰されたんでしょうね。前はたくさんありましたが、それ壊されてしまったがためにリヴァイアサが大量に湧いちゃったみたいな。うわー、出ましたスティングレイ。あー、ハーベスターの電撃は大丈夫？これウォッチャーの電撃だった。まずい。隠れる場所がない。うわー、なんてこった。スティングレイが飛んできちゃった。アープ戦ミサイルで撃たれまくったり奇襲してきたのか。やっぱジグザグでもかわせないのでね、どうしようもないっすよね。なんだ、タイミングよくダイブするとかわせんのかな？そんなことないか。無理だよな。狙われております。機動攻撃を頼む。ディフェンダーのミサイル砲台4。程度はちょっと怪しいですね、やっぱ。最初の頃の旗揚げとかはワープ戦のカモをされでは前はね、その対空ミサイルが活躍しすぎて面白くなくなっちゃってましたからね。あれはなくすかで、でも本当にたまにあるぐらいでいたらちょうど良いのではいいですよね。いくらなんでも優しくなりすぎるあれ出しちゃう。お、モノリス破壊してくれた。離脱地点に向かえ。初期イルミだとワンステージに、そうですよね。まあ、なんか大抵3つぐらいあったと思う。優しすぎましたよね。簡単になりすぎてちょっと物足りなかった。初期の旗揚げがそうですね、その旗揚げミッションで湧いたワープ戦もその対空ミサイルが全部落とすみたいなんで。ただというか、イルミネートの旗ってなぜかエリア内に、敵いても終わっちゃいますよね。あの仕様は謎ですよね。オートマトンとか虫は敵殲滅しないと終わんないのに。あとは帰るだけかな。これ逆にリヴァイアさんに狙われてるとき伏せて動かない方当たらなかったりしないですかね。こんなことないか。
火炎砲塔のコマンドがわからん。砲塔を要請する。火炎砲塔焼いてください、ソウルレスを。お、いいですね。結構燃やしてますね。すごい。28体、29体も焼きました。違うな。ガトリング砲塔があったからか。ガトリング砲塔と合わせて30体。イルミネート極端ね。うん、なんかやっぱ虫とかロボットとはまた全然違いますもんね。あとスムーズに行くときはすんなり行くんですけどね、一回崩れてハーベスター大量湧きとかしちゃうとかなりきつくなったりしますよね。このハーベスターダメージ入ってたか。おっとオーバーシア。お、マジか。スティングレイ一瞬で落としたのか。お、この距離で当たったか。痛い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 。稲妻シャトルが向かってる。イルミネート戦はこのソウルレスがやっぱいい味出してますよね。やっぱかなりしつこく追ってくるし、絡まれるとね普通に死にますもんね。3体4体囲まれるとここから抜けられなくなったりしますし、こういう時はスプランチャーって多分当たんないんだよな。当たった。壁に当たるかと思ったんですが、うわびっくりした。これぐらいなら大丈夫か。捨ててたら爆風無視できないけど、あ、普通に当たるね。あ、これ味方のスモークかな。ただ今狙われてないのかな私。味方が何か死んだアルティメイタムの音がしたんですが、あ、オーバーシェアなんか私を見失ってるっぽいねこれね。うわーなんだびっくりした。到着まで残り30秒。頭隠しても尻隠さずなので叩かれる。まあ、基本的にイルミネート戦もやっぱ止まってると危ないですよね。オーバーシェアとかもなんですけど、エレベートオーバーシェアにこうやって止まって打ってるとズババババってやられちゃうこと多いですよ。到着まで残り10秒。危ない危ない。ベーカン1接近中。フレッシュモブは突進が始まるとすごいですよね。移動がね、移動速度というか離れてろ。ぐーっと距離詰めてくるので、ソウルレスボコボコ。すぐ離陸するぞ。増援予算が枯渇した。この街は再びまばゆい自由の象徴となるだろう。リヴァイアさん大変だわやっぱ。マスクの攻撃は使い道がわからんのです。ワスプの砲撃モードですね。ファーストモードと砲撃モードがありますけど、基本的にバーストモードしか使わないですよね。いや基本的にというか砲撃モード使うシーンがイルミネート戦だとないかな。何だったかな。前あったのはバーストモードだと発射した時に弾がね左右に大きくぶれるというか横に飛んでいくんですけど、砲撃モードにすると一応まっすぐ飛んでいくっていう話があったので、両脇にビルがあるパターンは砲撃モードで撃つと敵に当たる場合もあるかもしれないですよね。
ただマガジンの弾全部使っちゃいますけど。ハーベスターに対しても砲撃モード効果的じゃないですよね。てか全然倒れなかったやったら。火力はかなり落ちてるんじゃないですかね、バーストモ次ードより。回はもっとサンプルを探してください。ディフェンダーのレベルが上がりました。目標に特攻だったら紙吹きだった。所有権使っときましょう。カラーパターン購入。魅力的に短い足で、フレッシュモブがですよね。フレッシュモブの足は短いですよね、確かに。ミッションの座標をセット。ヘルポットを始動。胴はでかいけど手足は短い。オービタルスラスターを起動。いやでも攻撃モードはなんかね調整欲しいですよね。今のところ使う場面ないと思うんだよな。敵がまとまってる場合でも結局バーストモードで撃ってった方を吹き飛ばせるしね。謎の機能ですが、あれかそもそもワスプランチャーってコラボアイテムなので、コラボ元でそのバーストと砲撃モードあったってことですもんね。そっちだとなんか普通に機能してたんじゃないですかね。地面を高速で這い回ってきそう。三段に余裕があるとき、弾薬箱が落ちてるとか補給ポットのとりあえず撃っとくかみた。グレポングレポンこそこそ補給パック、いや味方補給パック持ってくんならいいか。私は補給品使いまくろう。じゃあヘビーマシンガン使うか。ヘビーマシンガン、いやなんだかんだ補給パック持ってくか。どうせ戦略支援の枠結構余裕あるしな、市街地戦だと。マシンガン砲と火炎砲とでグレピステルミットディフェンダーでいいか。判断的に余裕があるときはとりあえず撃っとくかみたいなときは砲撃モードで消費してみたりする確かにそうですよ。エアバーストモードは確かに優先度の低い場所とかでね弾取れるときはとりあえず使っとくかみたいな。まあ確かになんか気持ちはいいですよね。一発でドカーンっていう感じで飛んでいくので。ただ火力思ったほど出ないしね。もうそれなりというか。物資が余ってるときはまだいいか。使っても。フレッシュモブ相手に砲撃モード使ったことなかったかもな。ただ倒れないと思いますが、一発で倒れるんだったらな。フレッシュモブってバーストモードだと大抵4発ぐらいでね倒れるんですけど、攻撃全弾使って倒れないとちょっと割に合わないですよね。公園の脇ポジにひたすら打ち込むのも結構ありですよ。ロックできる中型以上が平和です。マックポジションに打ち込むね。でも結局はなんかバーストモードをちょっとずつ打ってった方が敵散らせること多いんですよね。ただバーストモードで打っちゃうとそのロックできる敵がいなくなるっていうパターンもあるか。敵がいなければ結局撃てないからな、ワスプランチャー。パックを送ってくれ。車両が爆発した。ヘビーマシンガンはレートを上げる。ローヤーバーストがクラスター積んだ方がいいからな。機動攻撃だぞ。
ヘルミット。何個パターンだ？イカの拠点を発見。2つか。ヘルミットだとこう入り込むの時間かかるやつもね、外側から行けるのでね。お、危な。オーバーシェアの怖いところ出ましたね。メガシーナの地区の方が市民的にはありがたいかな。危なかった今。市民は吹き飛ばさないですよね。吹き飛ばさないというか、今回のこの奪還ミッションでは市民いないっすよね、やっぱり。もうすでに全ての市民は避難終わってるんじゃないですか。砲塔を送ってくれ。位置をマーク。これはいるわけないか、市民。でも SEAF 単位の数もね、これぐらいの方がちょうどいいんですよね。あんまりいっぱいいても敵分散しちゃって、市民はそのビルのカプセルに入ってるので、あんまりやることなくなっちゃうので。あ、これ逃げ遅れた市民はこのカプセルに入れられて、ソウルレスになるんじゃないですかね。確かに言われてみるとこれ人入りそうなサイズなので、囚われた市民そこからソウルレスになるんじゃないですかね。もしかする。そういう設定じゃないかそういえばオーランドを勝手に思いました。を簡単に処理できるソウルレスに絡まれるとめんどくさいことになる。あー、まずいまずい、リヴァイアさんに狙われてる。ヘルミットブサリ。砲塔を要請する。ファイアフォートお願いします。何があった？これやっぱり人入りそうじゃないですか、このカプセル。ここに市民が、その逃げ遅れた市民は入れられてソウルレスになる。マップにマーク。北東100メートル。行動を移動する。マップにマーク。南100メートル。ウォーランドでエレベートオーバーシェアを処理できる。200メートル。陣を設置。南。あ、あれか。マップにマーク。なんと新しいサブピストルか。いや、私がやった時は簡単にはいかなかったかな。オートロック、まあ、ロックすれば、適当に言っても倒しやすくはあるかな、でも。ただ、誘導もね、そんなに強いわけじゃないので、結構あれ、誘導オフで使った方が、当てやすい気がする、私は。ただ、そうすると、ウォーランド使う理由がないか、誘導をオフにしちゃうと。それだったらバーディクトの方がね、火力も45ぐらい高いのかな。今日はこの辺りで失確か礼します。配信お疲れ様でございますおつだいば。カプセルっぽいのは壊せてしまうという。あ、壊れるんですか、あれ。ヨーレさん、お疲れ様でした。ハーベスター発見。エアロケをぶっ放して何、倒しきれなかっただと。加速がもうちょい速くなるといいんですけどね。グレネードピストルでとどめ入んないですか。ダメか。一時撤退。隠れてヘビーマシンガンをリロード。そう、オーバーシェアに対してウォーラント打つときって、その横移動されると全然当たんないんですよね。ハーベスターの毛を剥がしなかったそうなんですよ。そんなに誘導が効くわけじゃないんだよな、あれ。カプセルの根元のチューブ邪魔だったのでちょっと、これ、挟まっていけない。正面を
向いてる場合はね、確かに適当に打っても倒せるんですけど、エレベートオーバーシはすぐ横とか後ろとかにね、逃げていくしね。オーランド体感半マガジンから1マガジンでエレベートオーバーシア倒せるのに弾速の遅いメイン。ありがとう。弾速、オーランドの弾速は遅いかな。普通、バーディクトとかに比べれば遅いのか、あれ。応答を送ってくれ。なんかそんなに使ってないですよね。ちょっと使って、なんか、いまいち使いづらいなと思って置いてきちゃった。なんだ、データアップロード民主主か義の力だ。痛い、やめてください、ソウルレスさん。負けはしない。お、データもアップロード完了。では迅速な離脱を祈る。端末がカプセルの根元で、対戦車兵器で撃ったらこのカプセルが壊れた？味方だ。ヘビーマシンガンだと壊れない。機動攻撃を。いや、でもヒットマークとかも出ないので、なんか壊れる、これ、壊れるというかなんなんでしょうね。当たり判定があるわけではなさそう。お、スティングレイか。これで最後だ。追従が遅くて狙いきれませんでした。ポーランドは体感ワンマガジンからワンマガジンでイカの拠点を発見。弾速を遅いメイン武器を持つなら採用があるね。ポーランドと組み合わせるんだったら何かな。航空支援を頼む。なんかパッと組み合わせもあんま思い浮かばなかったんですよね。拠点を破壊。せっかく中装甲貫通なので頭狙って撃ちたいなと思っても誘導かけちゃうと頭狙えないですしね。遭遇しましたわライ。打ち尽くしたい。誘導弾を生かすシーンがあんまりなかったんだよな、私は。目標が近い。この補給パックはなんだ、空か。軌道から来るぞ。うなるソウルレスに遭遇した。なんか頭吹っ飛ばすと敬礼したりするっていう話ですけど、なんか特殊なソウルレスいるんですかね。まだ人間の自我が残っているみたいな。繁栄のために。登れた。貴重なサンプルを見つけた。何かある。入るか。リヴァイアさんが出ました。で、味方が行きそうだし、いいや、入りましょう。正義の炎から離れられないぞとか言いながら引っかき攻撃してきましたわライ。ソウルレース飛びかかって引っかいてきますよね。離脱要請を確認。シャトル発艦。なんかウェイみたいな感じで飛びかかってくるし、あとソウルレースなんか動きが鈍くなる時とかなり素早い時ありますけど、単純にゲームが重くなってあれ動き遅くなってるのかな。軌道攻撃を。バイアさんも向こうもで死にました。ダメだ、しゃがむと当たらない。これ到着まで残り1分30秒。これが民主主義の
さすがヘビーマシンガン。でも今当たりどころがあんまり良くなかったな。補給ビーコン投下。早い時もっと早く倒せますもん。狙われてる。ミッションマップを更新。お、無事ライダーステーションが上がりました。うわ、大量の敵が接近しております。応答を要請する。あとあれですね、クレセントオーバーシアが嫌がらせをしてきております。ガス地雷か。到着まで残り30秒。これソウルレスの中にあれかな、 SEF ターンにも生まれるのかな。市民だけじゃないか。やめてくれレバイアさん。どこだ。いやこれやっぱかわせないよこれ。じゃあ遮蔽ないところ。ペリカン1接近中。これあえてただ横にまっすぐ走ってた方をかわせたりするのかな。こちらペリカン1、これより着陸する。スモークバリアが展開されましたが、このタイミングでリバイアさん狙ってきてくれればね、スモークの効果も確認できたんですが。カウントダウン開始。すぐ離陸するぞ。諸君は皆にさらなる自由をもたらした。あれそういえばあれだな、アセットまだやってないけどなんか調整入ってんのかな。ここの脱出地点でのリバはやばいですね。そうですね、脱出地点だと端末の近くだと隠れるところないですしね。そのビルの下根元に行けばかわしやすいかもしれない。移動速度大事そうかな。リバイアさん。ヘビーとライトで被弾率が変わるので、あ、移動速度ね。でも私ずっとライトアーマー着て走ってるんですけど、かなり転ばされてますよね。ヘビーアーマーだともっと直撃してしまうのかな。ちょっとイルミネート戦でヘビーアーマー移動速度が遅すぎているのをやめました私は。スタミナもなくて走れないってなってソウルレスにボコボコにされるの。あとそうですね、私もなんかさっきからちょっと思ってたのは、なんか四角いエフェクトがなんか出てますよね。そうそうそう。あれバグですよね。ミッションの座標をセット。なんかさっきからヘリポットなんか灰色の四角いエフェクトが出る時があるなと思ってたんだよな。リバイアさんの攻撃とかスティングレイの攻撃もその爆発耐性アーマーでダメージ半減するはずなので私は採用しております。あと樽の爆発もダメージ減るはず。オーバーシェアの榴弾も爆発だしね。かなり活躍というか恩恵はありますよね。ガトリングエアバー。ゲット。おっと。ヘビーマシンガンでいいか。アセットだし。サーブ、グリピスは使わないので、オーラント使いますか。ダメージ80。容量13なのか。一応は、パーディクトリー3発多いわけね。ガスグレ。ヘルポット発射手順開始。
あ、そうですね。アセットでもリバイアさん出ますね。ただ発電機直接狙わなくなってくれたのでね、前より優しくなりました。だかオーランドは威力がならスモークは煙が展開されてちょっとすると狙われなくなるはずですよね。車道も歩道も交差点も狙われ始めてから投げるともう間に合わないですよね。一応効果はあるっぽいんですよね。ただタイミング的にあんまり使う場面がない気がします。やっぱり煙の中にいないと撃たれちゃうし。防衛支援をよろしく。イルミネート戦でずーっと同じ場所でね、防衛支とど援をまってるこよろしく。とは少ないはずなので。あれこれどっから出てくるの？応答を要請。ボーラント、そうですね。威力も高いわけじゃないですもんね。80なので。誘導にすると、狙いたいところは狙えないですしね。結構ばらつきが出ちゃうんですよね。オーバーシェアなんかは、同じ箇所を集中的にね、狙った方が早く倒せるので。補給を頼む。待機して。ちょっと難しいですよね、これ。難しいというか、どういう風に使っていくかなって悩むと。あとこれ、主観視点時、前はね、着弾位置これ、ずれてたんですけど、これ治ったのかな？機動攻撃を要請。位置をマークした。来た。分かった、これ。ガトリング弾幕で、ハーベスターのシールドを粉砕して、やっぱり横にこうやって動かれると当たんないですよね。うわー、レーザー飛んできた。増援を要求する。そもそもスコープついてた。要請を確認。増援を移動なんかそうですよね、前と変わりましたよね、主観視点にした時の前線に到着。画面が。こんなんじゃなかったと思う。そうか、スコープがなかったか、やっぱり。そうですね、スコープなかったですね。今回のパッチで直ったという話ですが、どうでしょう。こういう風に動いてない時はね、なんとか倒しきれますよね。機動攻撃を。オーラントの出番か。あれか、誘導といってもある程度自分で照準合わせていけば横移動してても当たるか。イングレイなんとか撃墜。機動攻撃要請。あれなんか発電機鳴ってるんですけど、どういうこと？防衛支援を要請した。リバイアさんが悪さしてる、また。もしかして。それはまずい。フレッシュボムの肉壁に潰されましたね。肉の壁が私を襲ってきた。要請を確認。増援を移送する。やっぱ発電機鳴ってるな。これ、何に狙われてんだ？別にいないよな。シールドを貼られました。あれオーバーシェア埋もれるな、やっぱり。
アセット防衛の場合はやっぱり敵埋まっちゃいますね。ほらほら、これでもくらいだ。そこは治ってないんだ。ヘビーマシンガン取りたいんですが、フレッシュモブがいて取れません。機動攻撃を準備した。取れるか？無理か。無理でした。取れません。オーバーシェア壁に埋まりましたよね。アセットはやっぱ治ってないっぽいっすね。なんだこれ、何が狙ってんの？オーバーシェアがこれ発電機狙ってきてたのか。まずい。こっちに敵連れてきちゃったらまずいっすね。航空支援を。サブマシンガンじゃちょっと対処しきれない。あやとヘビーマシンガン取れるか。なんとかゲット。イーグルを呼ぶ。焼かれる。ヘビーマシンガンのレート上がってなかった。なんとか撃破。やっぱ安定してワンマガジンでは倒せないか。直せるやつは直せるやつは直した的なニュアンス。全部直ったとは言っていない。アセットに関しては変わってなさそうですね。通常のそのメガシティマップだと埋もれにくくなったんですかね。機動攻撃だよ。機動攻撃を実行。防衛支援を要請した。敵は大丈夫かな。マガジンガから。発電機の方に行ってないか。すぐに増援を送る。応援を頼む。ハーベスターちょっとずつ処理していかないととんでもないことになりますよね。しかしオーバーシェアが私の邪魔をする。やっぱり埋もれるな壁に。うわー、こんな時にソウルレスにロックオンしちゃうなんて。倒れなかったか。から撤退。航空支援を。これはまずいですね。ロケットボット一発でフレッシュモブって倒れてんのかな。壁抜けはレーベルの調査が必要なので時間はかかりそうです。壁抜けは地形の調査で。いい気分だ。通常マップでそんなに起きなかったらあんま気にならないかな。アセットはまあしょうがない。エアバーストとか。増援頼む。ウォーラント今決まったね。地上にいるオーバーシェアだったら処理楽か。マガジンガから。交渉を要請。
ああ、確かに、距離があっても、自分の正面なら結構当たってくれますね、これね。すぐに増援を送ってくれ。増援予算の半分を超過。まずい。マガジンガからハーベスターが溜まってきた。ああ、発電機レーザーで焼かれた。ハーベスターのレーザーで焼かれちゃった。や離脱のシャトルが向かってる。ベーカン1っぱりこいつらを貯めとくとダメっすね。ハーベスター貯めて。ベーカン1着陸シーケンス開始。離れてろ。移動攻撃だよ。最後スティングレイのお迎えが来ました。増援頼む。あ、待って、これ誘導が効くと言っても、標準頭に合わせてると意外と頭に飛んでくか、もしや。あ、飛んでく。あ、なるほど。これあれだ、頭ちゃんと狙えばいいんだ。おって考えると要請を確認。意外といけるかもしれませんね。オーラン。カウントダウン開始。すぐ離陸するぞ。増援予算が枯渇した。なんだ、狙えばちゃんと飛んでくじゃないか。狙ったと。誘導は補助と考えるのが良さそうですね。多く気味に行っては。こう、こう下に弾が落ちるってことですよね。フォーク気味に。これは初期と同じようにだ頭、で行った方がまあでも照準頭に合わせるとなんかすぐ倒せてたので意外といいかもしれない。誘導のことはあまり気にせず、誘導は補助程度だと思ってね。オラントは他のサブと比べてどれくらい強い？中央が主戦場の想定で、今の配置だと真ん中に敵集めて戦った方が確かに良さそうですよね。さっき左右に分散しちゃってたので。ウォーラントは他のサブと比べてどれくらい強いか。この船はあなたのものちょっと最初使ってた感じ、ウォーラントなんかあんま使い道ないかなと思ったんですけど、確かにオーバーシアに対してちゃんと頭打っていくのもいいし、まあ適当に打ってもまあワンマガジン、うまくいかないとワンマガジン弱ぐらいかな。一体倒せる感じでしたが、ただこいつのライバルがやっぱバーディクトになるのかな。ダメージが45高いけど弾3発減るみたいな。オーランドの強みか。一応誘導は効くけどそんなに強力には効かないので、横に移動してるオーバーシアは当たんないので、まあ結局ある程度では狙わなくちゃいけないですよね。ダメージ、貫通力、まあ使いやすさ適当に、って感じ？確かに適当に打っててもね、大抵ワンマガジンで倒れるんですけど、ただバーディクトで打った場合も同じような感じになるんじゃないかな。こっちの方が火力高いので、バーディクトの方素早く倒せるような気もする。ちょっと最近バーディクトをイルミネートに持ってってないので、これと比較
してみないとわかんないですけど、ダメージ、貫通力もある、扱いやすさ。ダメージ控えめですけどね。ライバルというか、バーディクトがやっぱり比較対象ですよね。性能的にも。反動もだって一応一緒ですしね。バーディクトとウォーラント。私もイルミネート戦だとやっぱりセネター使う機会の方多いっすね。グレネードランチャーとセネター持ってって、ハーベスター、スティングレイにセネターで対処したり、あと、オーバーシェアも一応頭に狙って一発ですしね、セネターだと。バーディクトだと2発なのかな？多分、ウォーラントは3発だと思う。頭狙った場合は。ただ、ウォーラントって、あれか。ウォーラントバーストモードがあるんだ。バースト射撃でした。そこがバーディクトと違うか。なので、ワントリガーで、オーバーシェアの頭をワントリガーで倒せちゃうか。そうか。バーストモードがありましたね。バーディクトチョイスするなら小型も処理しやすいっていう感じなので、この差にはなる。そうですね。セネターでそのソウルレスとか処理していくよりは、やっぱりバーディクトの方がやりやすいですよね。セネターリロードもそれなりに時間かかるし。ただ、ソウルレスの処理に関してはね、やっぱ他武器で、メイン武器でとか、の方が多くなると思うので、あんまり、組み合わせ的にもなんか持ってく機会がないですよね。接近された時、撃てないメイン武器のお供に持つぐらいかな。そうです。それもありますね。ウォーラントは走りながら後ろに撃つときは、その、誘導モードオフにしないと撃てないので、この辺は使いづらかったですよね。そうだ、そもそもあれだ、ロックオンしてからじゃないと、撃てないので、そこが大変だった。ソウルレスも、確かにそうですよね。まとめて吹き飛ばせるようなロイヤリストもあるし、チャージしないでね、連射してもいいですし、こっちもあるからな。そうでした。ロイヤリストも、チャージショット2発でオーバーシェア倒れるんですかね。ピュリファイヤーだと2発ですもんね。あと、比較対象はロイヤリスト、バーディクト、オーランとか。でもこれスーパーストアのスーパークレジットいくらだったかな？ 300 か400ぐらいするんでしたっけ？確か。で考えると、なんか、で、急いで買うもんじゃないしね。5ボンド開ければバーディクトも取れるし、ロイヤリストもあるので、優先して取ってもなっていう気はする。そう、適材適所ですよね。元も子もないというか。なので、やっぱり、構成とどういう場面で使うか考えますよね。で、この武器独自の強みが何なのかなとか考えますが、今のところなんかパッと出てこないですよね。で、ウォーラントは300スーパークレジットでしたっけ？で考えるとちょっとね、高いというか、もうちょっと集めて、ウォーボンドに使った方が良さそうですよね。まだ
解放してないのであれば。いう感じかな。今だとなんか他、あれか、オートマトンとかでも使うところあるかな。うん、なんかイルミネイトで今ね、そのアセット防衛ですけど、オーバーシェア打った感じ、別に確かに弱いっていう感じではないですよね。ただその誘導の強みを、誘導弾特有の強みがあるかと言われると、ちょっと微妙な気がする。結局頭に照準合わせて撃った方が早く倒せるしね。300、300クレジットなんですよね。そうそう。でもオートロックといってもね、やっぱりそこまで誘導効かないんですよね。中距離当てやすい。微妙だな。確かに、オーバーシェアがまっすぐ後ろに飛んでってくれた場合は、その、誘導効果のおかげで当たりやすくはなってると思うんですけど、大抵の場合、横に動いたりするので、そういう時はやっぱ照準動かさないと当たんないんですよね。そうなんですよね。そこの横移動されても、しっかり当たってるんだったらかなり、そのウォーラント独自の強みがあるとは思うんですけど、結局ある程度ちゃんと狙わなくちゃいけないんですよね。そうです。私も、なので、そのシュリーカーに対して試したときは、やっぱり照準ある程度合わせないと落ちないし、シュリーカーがまっすぐこっちに突進してない場合か。それこそ横移動とかしてるときはやっぱり当たんないんですよね。そうか、ガンシップも一応落ちるわけか。でもこの誘導の感じ見ると、やっぱり横に移動するガンシップにも当てづらそうですよね。自分で照準合わせて撃っていく感じになると思うので、それだと他の武器と一緒じゃないかという気もする。ロック射程がそうでしたね。なんか、そんなに遠くまでロックするわけじゃないですよね。そうだ。ちょっと何メートルかはわかりませんが。ワスプランチャーとかスピアみたいなロックの感じでは違いますね。射程ね。射程が短い。難しいですね。とりあえず無視線ではそんな使う機会ないと思うな。わざわざこれ持っていくことはないと思う。オーバーシェアに関しては丸かな。そうですね。さっき私もあったんですけど、オーバーシェア狙いたかったのに、ソウルレスが寄ってきてそっちにロック吸われちゃったりもしましたね。そう。そこもね、ちょっと気になりますよね。そうですね。細かいところでそうしてる感じで。それを防ぐには、誘導をオフにして使えばそれ解消できるんですけどね。そうするとこの武器の特徴を失うことになりますもんね。とっさにストーカーとかに縛られて泣くことになりますよね。大型はロックオンしてくれないので、非誘導に切り替えないといけないんですけど、その突然出てきた大型に切り替えて対処できないですもんね。いや、難しい立ち位置ですな。っていうか、今日のパッチで非誘導モードにした時もロックかかってたっていうのが解消されたんだったかな。その辺もなんかいろいろ修正が入っておりますが、そうなんですよね。誘導外すと、なんかダメージの低いね、バーディクトみたいな感じになっちゃうと思うんですよね。はい。そんな感想でした。
別に使おうと思えば使えますけど、まあそんなに組み合わせを考えてもこれじゃないといけない組み合わせもパッと思いつかないので難しいところ。なんか誘導ピストルってちょっとかっこいい気はしますけどね。見た目が好みとかあれば全然戦っていけるとは思います。やっぱ見た目他のピストルとちょっと違うのでね、そうですよね。でそういうのが好きなのであれば全然戦えるしいいんじゃないですかね。持ってっても。もうちょっと私も考えてみます。ウォーラントの特徴を生かした構成とか使える場面を。まあそんな感じで終わりますか。全体命令は4日と20時間で2つの惑星を解放しろですが、自由の戦士ヘルダイカよ、どの戦域に向かうか選んでくれ。アラマックとアライアトを解放するね。で他でもイルミネート戦はできるわけか。管理にされている。かっこいいし、誘導できる唯一無二性はとても良いですよね。そうですよね。やっぱ誘導ピストルってなんかかっこいいですよね。だから最初私も初めて見たとき、おお、なんかかっこいいなとは思った記憶があります。ドミネーターとオーランドを持てばいかつく見える。ドミネーター、ウォーランとか。まあどっちも中貫通ですが。まあ、わからん。相性もちょっと考えてみます、私。ウォーランドさん。はい。というわけで、本日もご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。大怪獣さんもお疲れ様でした。ありがとうございます。というわけで、皆様、おやすみなさいませ。